皆さんこんにちは。テレビショッピングのお時間です。今日もいろんな素敵な商品をご紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします、ね、はい。いやまず最初の商品なんですが、はい、最近太り気味だな、運動不足だななんて方にうってつけでございます。え、何ですか。食事を減らしましょう。さあ、アドバイスか。最初の商品いきましょう。商品紹介するかと思ったじゃねえかよ。最初の商品はこちらなんですね。ああ、包丁ですね。この包丁切れ味最高なんですよね。いやでも結構ねキュウリとかくっつくんですよ。でも全然そんなの気にならないんですよね。子供が触ったら危険ですからね。子供の見えないところに置いておけば大丈夫ですからね。でも夕飯の時にお客様が来て、うん、お母さんが売る気あんのかお前。なんでそんなこと言うんですか、はい、気をつけましょうね。気をつけましょうねじゃないでしょうか。次の商品はですねこちらのお醤油なんですけれども。お醤油、はい、こちらのお醤油、はい、ちょっとわけが違うんです。一体何が違うんですか。このお醤油お取り寄せするのに3ヶ月も待つんです。皆さんぜひ取り寄せてみてください。自慢かい。売れよあんた。売ってくださいよ。ちょっとさ、続いての商品はこちらですね。デジタルカメラ。あ、これ実は僕使ってるんですよ。あ、そういえば使ってましたよね。満員電車で下からカシャって盗撮か。やってたんでしょ。あれがそんなことしてますか。普通に使ってますよ。そうです。でもねこのカメラ画像は最高ですし操作は簡単、とにかく完璧なんですよ。さあ次の商品食いつけや。いいこと言ってんでしょうか俺。次の商品いいこと言ってますよこの商品の。はいはい、はい、次の商品いきましょう。本当次の商品はものすごいです。こちらの肩たたき子供か。誰が子供を借り出すんだよ。これからこちらのロボット。子供かって言うの、はい、自由研究じゃねえかこんなもん。首飾り子供かって言うの、はい、お誕生日会じゃねえかこれ。なんだこれよ。オオトカゲコモドか。何がコモドか知るか。これコモドオオトカゲだ。知らねえよそんな種類。コモドオオトカゲ、なんで俺が叩かれなきゃいけねえんだったっけよ、ね、ちゃんとまともに商品を紹介してくださいよあんた。さあ次の商品はこちらですね。こちら来てください。こちら高級羽毛布団。うわー、はい、ふかふかですよ。ふかふかでしょう。すごい。ちょっと寝てみていいですか。どうぞ。うわーすごいなこれ。どんな、あ、すごい寝心地も最高ですねこれね。そうでしょ。じゃあ僕もちょっとお邪魔しますね。うわー、いやー、いやでもいいですね。ふかふかねー。しかもこうやってね、うん、男同士寄り添っても全然怪しくない。怪しいわ。怪しいに決まってるでしょうが。堂々とベッドインできますよ。いやできねえよお前。何堂々とベッドインしてしっくりきたところで。いやしっくりこねえよお前。次の商品こちらです。どうぞ。何者だあんたわよ。次の商品ですね、こちら今人気沸騰中のロデオボーイ2です。これ大人気なんですよね。乗り心地はどうだいハニー。もう最高。本当の馬に乗ってるみたい。そうだろう。じゃあその馬に人参でもあげてみては。わお。欧米か。やだ。そんぐらいもやらせんじゃねえよ。ちゃんと商品を紹介しなきゃいけないでしょうが。あは。欧米かってだから。あはんじゃねえよ。時間ないんだよあんた。ちゃんと商品、ね、売る気ないのか。レオ、次の商品ですね。時計ネックレス電子ジルですね、うん、あとそっちの頼みあれとそれとやっつけかお前。一個一個丁寧に紹介しなきゃダメでしょうか。本当にですねお時間の方が来てしまいましたけれども、そろそろお友達の方アルタかって。いい友達ねえんだぞ。そうですね、アルタかって。だから犬も歩けば、はい、カルタか。見知らぬ男女がくるくる回りながらいろんなリズムでダンスを踊るサルサか。何がサルサだろそれは。俺一言も言ってねえじゃねえかそこと。あんたら叩かなきゃいけねえんだめ。本当にお時間の方が来てしまったようなんですが、なんと今日紹介した商品全て手数料はなし。うわこれはありがたい。しかもご購入後のアフターケアなんですが、これが大事なんですよね。他の通販とはわけが違います。一体どういうことですか。アフターケアなし。手数料なしみたいな言ってんのよ。ここはしなきゃいけないでしょうか。さらに同じ商品をもう一つつけてお値段なんと2倍。普通じゃねえかそんなもん。2個売ってるだけだろうが。しかも送料は無料。おお。自分で取りに来てください。もう通販じゃねえじゃねえか。ここは届けろや。こいつが届けます。なんで俺が届けなきゃいけないんだよお前よ。電話番号は東京03大阪06京都075。どこかけりゃいいんだよ。おめでとうございます。ね、はい、ということでございましてね、爆笑ヒットパレードトップを飾らせていただきます、ね、トップバッターですか。頑張ってやっていきましょう。と2014になりましたけども、始まりました2014が、昨年はどんな年でしたか。いい年でしたよ。先ほどのね、先ほども言ってもらいました。先ほども言っていただきましたよね、子供生まれましたから。そうなんですね、我々2人も。ありがとうございます。ねえ、よかったですよ。すごいですよ、うちの子はね、もう4ヶ月で喋りましたからね。そうつけよお前。本当
しかもね、パパとかママとか簡単な言葉じゃないよ。なんだよ、お世話になりました。言うわけねえじゃねえ。本当なんです、これ嫁も言ってたから。いや、そんなこと言うんだったら嫁も見てたんだ。いやいや、そんな言うんだったら、うちだって2ヶ月で首が座ったからね、うん、うちだってね、1ヶ月で肝が座ったんだ。やだよ、そんなの、うん、肝座った赤ちゃんってなんだよ。2ヶ月で目が座った。怖えよ、お前、目が座った赤ちゃんってよ。3ヶ月で入院。体調悪かったんだろ、じっとしてたって体調悪かったんだろ、それよ、お前。4ヶ月目で退院ですよ。1ヶ月も入院したのか、お前は。その時にお世話になりましたって。いや、そのタイミングで言ったんかよ、ね、そのタイミングで言ったんか。病院側にお礼したんかよ、つけよ、お前は。本当に嘘の話なんですよ、ね、嘘なんじゃなきゃ、結局、お前。時間を返すよ、お前、バカ。でもね、可愛いですよ。子育て大変大変って言われましたけどね。めちゃくちゃ可愛い。全然大変じゃないね。まあ、今はね、もう、よちよちやってるだけですけどもね。うん、そのうちも小学生とかがあったら大変だよ。うん、何が？いや、子供同士で喧嘩して。うん、で、相手方を怪我なんかさせちゃったら、これ。あ、それあるだろうね。向こうのうちにね、親だから、うん、謝りに行かないといけないよ、お前。いや、それぐらいできますよ。できる？我が子のためだったらいくらでもあっ、ちょっとやってみよう。はい。うん、ピンポーン。はい、どうぞ。こちら、失礼します。あー、どうも。はい、あの、この度はちょっと、いやね、本当に申し訳ない。まあ、わかるんですけど、子供がね、うん、やったこととはいえね、うん、うん、その、どうかしました？なんか臭いですね、この。失礼だろ、お前。どういうことだよ、それよ、お前よ。豚でも飼ってた？豚なんか飼ってねえよ、お前。相当臭いだぞ、それ。お前、誰が豚の匂いだ、この野郎、お前は。そうですか。あ、謝りに来て人んち臭いってどういうこと？申し訳ございません、本当に。うちの息子は、あんたんところの息子さんね、蹴られて泣いてんだよ、蹴られて。蹴られた？そうだよ。何かの間違いじゃないんですか？あざもあるよ、ちゃんと、あったく。本当に蹴ったんですか？蹴りましたよ。いつも言って聞かせるんですよ。本当かね。喧嘩の時はまず目をついてからタックルに蹴った。どんな教育してんだよ。格闘マシーン育ててんのか、おめんとこよ。蹴ったんですか？そうですよ。しかも蹴った後にね、はい、あの大好きなポケモンのカード取られたって泣いてますよ。申し訳ございません。タグ。うちの息子はね、ポケモンのことになると、周りが見えなくなるんですよ。こうなってしまう。ちゃんとしつけした方がいいんじゃないですか？もう帰ってね、ボコボコにしてやります。やりすぎだよ、それ。いや、それはそれぐらいやらないとダメなんです。それぐらいね、ダメなんです。子供に手は出していきます。子供ってもね、うちの息子もう32ですよ。おっさんじゃねえか、お前。もう僕が32のおっさんか、お前。何ポケモンカード取ってんだ、お前。金太郎変わり者じゃねえか、お前。いや、ポケモンはね、大人でも楽しめる。いや、分かってるよ、そういうことじゃねえ。子供から取んなっつってんだよ、お前は。どうすんだ、お前、全く。本当に、これ、あの、つまらないもんね。いや、そういうつもりって言ってんじゃねえ。いや、本当、こっちの気が収まらないんで。なんだよ、全然喋れてねえな、全く。収まりませんので。こっちの気が収まります。何なんすか、これ。スーパーファミコンです。いらねえよ、明らかに使わなくなったもんじゃねえ、これよ、お前。じゃあ、これ、お口直うかどうか。いや、私、お酒は飲まないんですよ。脳うさぎです。いらねえ、つって。いや、生きてんのかよ、バカ、話すな。人んちに脳うさぎを話すな、バカ、お前は。もう、あの、これちょっと手持ちが少ないんですけど、いや一番おかしいでしょこれ、裸で現金っておかしくないですかこれ。嫁の髪の毛です。気持ち悪いよ、何持ってきてんだお前。いや乗っけんなよ人の頭に。乗っけんじゃねえよお前、こんな何してんだお前。むちゃくちゃかお前、一個も謝罪できてねえぞ。そんなんでお前よくできるなんて言うなお前。じゃあちょっとやってよ。俺がやるわお前、俺が大人の対応見せてやるお前。ピンポーン。はい、すいません、ミラの父親でございます。この度はうちの息子が大変申し訳ございません。いやいや、いいんですよ、子供同士のやることに。いやいや、そういうわけにはいきませんので、うん、息子さんにちょっと会わせてください。僕ですけど。お前かよ、お前。しっかりしてんな、お前。いくつだ、おい。32です。30のおっさんじゃねえか、お前。はい、ポケモンのさっきのやつかよ、お前。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。おい、誰も見つかってねえだろうな。ああ、大丈夫だ。それより本当にこの銀行立ってんのか。ああ、この銀行に間違いねえ。この銀行の金を全ていただくぜ。よし、わかった。早速取ろう。ああ。あ、一人待ちだった、その客か。お前何ご丁寧に番号札持って待ってんだ、おめえよ。時間がねえっつってんだろ。時間がねえんだな、わかった、マジで。あ、客かってだから。なんで ATM で下ろしてんだおめえ。いや、暗証番号見ないでくださいよ。いや、見てねえよ、暗証番号なんか。時間がねえっつってんだろうが、お前。盗むんだよ。よし、早速行こう。よし。あ、ちょっと待てよ。なんだ。そこに防犯カメラがあるだろ。絶対に映るんじゃねえぞ。バカ野郎、映ってなんぼだろ。若手芸人か、お前。ちょっと待ってくださいよ。若手芸人か。危ねえな、お前。嘘ってどうすんだよ、ったくよ。足つくだろうが、ったく。もう時間がねえから、あそこに金庫がある。よし、行こう。どうした、罠か。静電気。紛らわしいんだよ。そんなでけえ声出すんじゃねえよ、お前はよ。カチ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 。開いたか。カチカチカチ。開いてねえのかよ。なんだ今の笑みは。開いたと思ったのかよ、お前。全然わからん。もういいよ、変われよ、お前。オッケーオッケー。全く。カチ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 。開いたぞ。よし。おお。100万だ。子供か。大金すべてはもう100万か、お前は。1億2億あんだろうが。じゃあチョコボール何個買えんの。子供かって言うんだから。
チョコボールで換算してんじゃねえよおめえはよ。すげえ金だぜこれ。ふん、こんな金じゃジェット機すら買えないじゃない。セレブか。行くわよボブ。セレブかっつってんだよ。私のほてった体を癒してちょうだい。うるせえなお前。どうでもいいから、よし、この金さっさと詰めしまうぞ。そうだな。よし、バッグよこせ。オッケー。よし、 OL か。こんなちっちゃいポジションあるかお前は。このでかいのよこせよお前は。全くよお前。エスパー伊藤か。なんで入ってんだよお前。時間ねえんだ。時間がお前どけよお前は。じゃあ俺金詰めるから お前は仲間に連絡しとけ。お、分かった。もしもし、ジンジャーエールとレッドアイください。カラオケボックスか。え、レッドアイないんですか。いや、カラオケボックスじゃねえんだ。おい、何がレッドアイだお前。いいよもう、じゃあお前金詰めろ、俺電話するからよ。まずい。なぜ。お前も早く隠れないと先生の怒られる。避難訓練か。なんで避難してんだお前。いいからもう、どうすんだ。防犯ベル鳴っちまったぞ。参ったな。避難訓練かって。だからお前座布団あってよかった。やかましいなお前。余計なことすんな。防犯ベルが鳴ったってことは警察来るぞ。そうだな。よし、急いで電話来るぞ。よし、よし、よし。あ、ちょっと待てよ。絶対に証拠は残すんじゃねえぞ。今の警察はな、髪の毛一つでも犯人を見つけちまうからな。髪ねえじゃねえか。やるわ。髪ねえじゃねえか。短めなだけです。てかお前のことを心配して言ってんだろうが。俺のことは大丈夫だ。いいか。よし、それじゃ行くぞ。よし、分かった。ちょっと待て。どうした。この長い髪の毛一体誰のよ。彼女か。知らねえよそんなもん。お前銀行員か誰かんだろうか。お前仕事に集中しろよお前。仕事と私どっちが大切なの。彼女かって言ったから。なんでお前と仕事比べなきゃいけねえんだよお前。もういいから行くぞお前。マジか。犯人に次ぐ、犯人に次ぐ。無駄な抵抗はやめて出てきなさい。まずい。まずいな。警官に囲まれちまったじゃないか。ここは俺に任せろ。え、おい警察よっけ。今から無駄な抵抗をやめて出ていく。素直か。何素直に出ていってんの。育ちが出た。知らねえよそんなもんお前。どうすりゃ。あ、そうだ、お前ロープ持ってな。ロープある。ロープでその窓から脱出だ。よし、分かった。よし、このロープだな。任せとけ。教えていくぞ。ああ、あんま投げか。なんで飛距離出してんだお前これは。いや、飛ぶからだ。お前がね、お前ちょっとどけよ。ちくしょう、暗くて外の状況がよく分かんねえな。どうしようか。おい、え、俺は山育ちで目がいい。え、俺が様子見てくる。大丈夫かお前。ああ、任せろ。気をつけていけよ。はあ、大丈夫か。すぐけー。すずき、すぎ、わあ、派手くわえてる。奇跡か。何してんだお前よ。しょうもねえことやってんじゃねえよお前。時間がねえんだよ。まいったな。このままだったら二人とも捕まっちまうぞ。分かった。お前を殺して俺も死ぬ。駆け落ちか。なんでお前に殺さなきゃいけねえんだ俺がよお前。あ、どうした。相乗りビデオ撮るの忘れた。女子かお前。なんで今そんなこと思い出すの。ああ、蹴った。上司かってお前。何が蹴るんだこん中でよ、全く。三浦君これコピー頼むよ。はい。上司かお前は。なんで上司と部下になってんだ君。博士これは大発見。助手かってだからお前。なんで博士と助手だよ。もうおとなしく捕まろう。え、自首か。いや知らねえよ。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。漫才師か。なんだこれ。なんで俺が立たれるんだよ。さっきからよ。どうしたらいいんだ。あ、俺にいい考えがある。え、困った時は110番だ。いい加減にしろよ。どうもー、高橋です。よろしくお願いします。白鶴というわけでね。何ですか急に。何ですか急に。いやいや、そういう若手芸人ですからね、そういうのやっていかなきゃダメなんですよ、やっぱ僕らみたいにね。元気は必要ですけどね。そう、元気必要ですか。でも、売れたら何でも変わってきますからね。そう、変わってきますよ、やっぱり。もうファンの数もすごいですよ。あー、多いんだろうね。もう出待ちとかされちゃってね。そう、そのプレゼントとかももらってください。はい、もらいたいですね。お疲れ様でした。いやー、今日のライブ疲れたな。高さん。はい。プレゼント受け取ってください。どうもありがとう。開けてもいい？はい。パカ。わあ、これ欲しかったんだ。ザリガニのハサミ。なんでだよ、お前。なんでザリガニのハサミだけ渡してんだよ、気持ち悪い。お前、そんなもん渡すか。女の子のファンですからね。うん、の、可愛らしい、このイチゴのブローチとか。ダサイチゴのブローチマジよね。ダサ、お前、イモいな。ダセ、イモいってダサいことを、イモいって。ダセ、そんなの言われたら、マイッチング。ダサマイッチング、本席初めて聞いたよお前。ていうかさ、最近の若い子分かりる。ダセ、分かりる、分かるにリリって分かりる。しまった、ガーン。ダセ、ガーンって久々聞いた。あちゃー、あちゃーって、トホホトホホって。だって親父でも言わない。黙れよ。中指立てた。ダセー、こいつ。お前ほんと腹立つ。何こいつ、やんのこれ、かかってこい、これ。何ちゅう T シャツ着てんのこれ。ジャパンサーで、ジャパンサー。ダセー、お前何、恥ずかしいから隠せ隠せ。これは北海道のオシャレ泥棒。いや違う違う、オシャレ泥棒じゃないよお前。この隠せ隠せお前。
なんすか。なんすかじゃねえ、こんなのって切られるよ、お前は。切られませんよ、そんなね。切られるやつっていうのはね、大体ちっちゃい頃から切られてるじゃないですか。そうすか。小学校の時見ませんでした、優等生ずらした女子ね。嫌みったらしいやつ。いたなんか。今から帰りの会を始めます。憎たらしい言い方するんですよね、なんかね。まずは係からです。係から何かありませんか。ものすごい見ますからね、こう。誰も手挙げてねえのに。ものすごい憎たらしい顔してね。はい。結局自分が言いますからね、これ。刑事係に言いたいんですけど、今日刑事物が剥がれていたのを全部私が直しました。いちいちこう自慢しますからね。刑事係の人は手を挙げてください。今度からきちんとしてください。はい、はい、体育委員に言いたいんですけど、5ヶ月後に迫った球技大会のメンバーをまだ決めないんですか。いや早いだろ、5ヶ月もあんだぞお前。早めに決めた方がいいと思います。だからって早すぎんだろ。体育委員の人は手を挙げてください。はい、 いやお前かよそれ。お前何やってんだよ一人でよ。自分自身にカツを入れてみました。知らないよそんなの。このカツは球技大会に勝つという意味も含まれています。知らねえ、そんな影に隠れた意味とか。トシ君、意見があるなら手を挙げてから言ってください。あります。はい。聞こえません。聞こえませんってなんだよ。聞く耳持ちません。いや持てよ、聞く耳やよ。お前そんなもん当ててくれよ早く。次はみんなからです。みんなから何かありませんか。はい、今日の宿題をトシ君が佐藤さんの前写ししていました。そういうのはやめてください。ずるいと思います。納得できません。明日からちゃんとしてきてください。いち言うなよな、そういうの。あと後藤君はつむじが2つあります。いや関係ねえじゃねえかそんなもん。こことここにあります。だからなんだよ、そのここにないのはおかしいと思います。おかしいって言われたって。やめてください。やめれないから。ずるいと思います。ずるくはない。納得できません。納得してあげて。それは明日からちゃんとしてきてください。いやどうすんだ、明日からつむじの位置変えろって。お前そんなもん。お前あとスカートを履いてるととし君がいやらしい目で見てくるのでやめてください。はぁ、はいはい、それは自意識過剰なんじゃないですか。そう言いながら胸元を見ないでください。見てねえよそんなもん。お前ていうか大体タカ子さんは自分の顔を鏡で見たことあるんですか。どういう意味ですか。だからおめえみてえなメガネポンチ覗かねえっつってんだ。メガネポンチって言いますけどね、私のメガネ外したとこ見たことあるんですか。別に見たくありません。だったらとくとご覧あれ。見たくないっつってんだから。いや細い目だなおい。細なんでそんなふわふわとかちっちゃい子で言ってるしお前。こういうことです。どういうことだよそれ。他に何かありませんか。ねえよ早く終われよお前。あとまだ言ってなかったんですけど、私明日で転校します。みんなから切られてるの分かっていたけど、みんなのこと一生忘れません。お世話になりました。他にありませんか。なければ、はい、トシ君、タカ子さん転校するって本当ですか。いや嘘なのそれおい。なんでそんな嘘つくのお前。すごい信じたよ俺。本当です。本当だろ。確かにクラスのみんなは口うるさいやつだとか思ってたけど、みんな応援してるんで向こうの学校行っても頑張れよな。聞こえません。聞いとけよお前。もういいわ。そうね、ザ・漫才ということで、嬉しいですね、頑張ってやっていかないといけないですけども ね、 ね、本当ですね、うんうんうん、いや変髪型だね。おめえだよ。なんで後髪伸ばしてんだお前。どういうことだそれ。いやこれはちょっと家庭の事情でね。どんな事情だよ、うん、後ろ髪伸ばなきゃいけない事情ってなんだ。家庭で理由はちょっと言えない。何があったんだ家庭で。いやまあまあいいんですけど、そんなことない。それより僕痩せたと思いませんか。まあまあ痩せた、痩せたんですよ、ありがとうございます、3ヶ月で17キロ痩せました。17キロ、はい、ありがとうございます。どうやって痩せたんですか。これが原因不明。来年よ。何もやってない。やべえ。何もやってない。だからやべえっつって。でもね痩せないと思ってたからちょうどよかった。ちょうどいい。いや痩せちゃってんだから。だって何も努力してない。いや検査一個一遍それ。違う食事制限したんでしょあなたが。炭水化物ちょっと減らしてね。まあ痩せたんですけどもね。いやいやいや。まあありがとうございます。でもねもう本当に1年終わりますよ。早いですね。ね本当に。もう来年だったら俺43ですよ。あ、ありがとうございます。何ですか。おめでとうも何もないでしょ、ね、でもまあ43歳、まあおじさんになってきました、うん、本当にね。だからこの年になったらちょっとした物忘れなんか出てくるんですよね、うん、物忘れ出てきました。だから道で人になっても顔は分かるし、うん、名前が出てこないみたいなのがあるんだ、うん、あるね実際に。あと顔全く分かんないんだけど名前だけポンって出てくる。ねえよ、うん、これもあるんだ。どういう状況だよ、うん、名前だけポンって出てくるってどういう状況だそれ。あと顔も名前も出てこない。他人だよそれ。ただ俺は他人なの知るわけじゃないから。あと顔はおじさんなんだけど下半身馬、うん、ケンタウルスだよ、うん、それはあるんです。どこであったんだケンタウルスだお前。あと顔は馬なんだけど、うん、下半身馬って馬だよ。このかけて言う必要ねえじゃねえか。よく分かんない、ね、よく分かんねえじゃねえよ、物忘れよ。物忘れです。だからよくあるのが、うん、昨日食べたもの急に聞かれても思い出せないみたいな。あれ結構できないんですよ、うん、俺は食べ物はね忘れないタイプ、うん、本当に、うん、大丈夫だと思う。
昨日の朝何食べた？朝はね、ビリヤニですね。はいはいはい。昨日昼何食べたんだ？ケフテです。じゃあ夜は何食べた？ねじめっけチョロ。そこも知らねえな、お前。何食ってんの？美味しいんですよ。ややこしいもんを食うな、お前は。私はまだ物忘れ。すいません。物忘れかどうか分かんねえんだ、はい、何食ってるか分かんねえんだから。いや、そんなんじゃない。そんなんじゃない。ちょっとは物忘れ。だから僕なんかと同じ漫画2つ買ってたってことがあった。同じ。あれのだから買ってたの忘れてんだよ。で、読んでて気づくね。あれこれ買ったなみたいなね、あるでしょうか。あるよ。漫画はないわ。ない？漫画ないけど同じ車2台と思った。ねえよそんなもん。運転してる気づく。なんで忘れてんだよ。右折で気づいてんじゃねえよ。右折タイミングで気づくってなんだよお前はよ。じゃハンドルでけえなお前。トラック買ったろそれ。なんでトラックで右折しすぎだろお前それ。同じところぐるぐるぐる回ってるよ。買ったなじゃねえんだお前は。気づくんですよ。いや気づくじゃない、うん、そんじゃなくて2、3回行ったことある道なのに迷っちゃうみたいなね、うんうん、前行けたのにあれどうだそれはないけどね、うん、俺はたまにね自分の家帰れるときもっとやべえじゃんかそれ、うん、あれいやだからトラックを運転する右折で迷うんじゃないよお前は。違法に家に着くいやそれはつかないよ。同じところぐるぐる回ってるだけなんだからお前、うん、家に着くわけねえじゃねえか。違うそうじゃないよ。そうじゃない。だから、ね、お風呂入ろうと思って便座、うん、になってバーって行ったら、うん、お湯入れてなかったみたいな、ね、あるそういうのある。風邪ひいちゃう。俺もこの間コンビ行こうと思って全裸になって行った。最初待て待てよ。いや財布じゃねえよ。あれ財布全部のことに切って全裸で運転をする。全裸で右折をする。どうなってんだハンドル。中入っちゃうフラフープ。フラフープみたいになってんだ。なっちゃうんだ。なっちゃうんだよじゃねえよ。前がやったんじゃねえか。最近なっちゃうんだ。何の話をしてるの。物忘れ。物忘れ。僕なんかこの間もありましたよ。何やった。爪切ろうと思って。あ爪あったっけ。あるよそんなもん。買えばねえんだから、あるよ。あるよ。爪切ろう。あ、爪切りどこ、あ、寝室だと思って、寝室バーってついたら、うん、何しに来たんだっけな。あれあるでしょ。いや、お前、鶏じゃねえんだから、お前、それは。鶏ってな。鶏じゃねえか、こうやってって。いや、こんなことはやってねえよ。言ってたの、お前。こうやって言ってる鶏だけど、こんなことはやってねえよ。ありますね、部屋ついて何しに来たんでしょ、みたいな。いや、それはないよ、まだ。まだない、それ、俺は。ないですよね、普通そんなないよ。ないない。やだよ。なんでねえ、やだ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 よ、なに、やだ。絶対やだよ、まあね、そんなね。ねえ、俺何しに来た？忘れちゃってんだよ。候補です。はい、ということでね、頑張っていかないといけないですけどね、うん、まあ世の中不況不況なんて言っておりますよね、うん、言ってるね。リストされる人が多いんだって、うん、なんか面接も厳しいらしいよ。あ、でもね、俺だったら一発で面接クリアできるけどな。お前できんの、うん、じゃあ俺面接官やるから。ちょっとやってみようか。コンコン。どうぞ。ガチャ、失礼します。自己紹介をしてください。黒の革ジャンを着た中肉中背の男で。犯人かお前。自己紹介だろうがお前、名前言えよお前。おかしいだろうがそれ。じゃあお前やれよ。コンコン。どうぞ。ガチャ、失礼します。自己紹介お願いします。4番センター三浦です。野球かーい。野球。じゃあお前やれや。コンコン。どうぞ。7人なんですけど入れます。居酒屋か。その後7人増えるんですよ。エグザイルかよお前。14人でなんでエグザイルが面接来るんだお前。おかしいだろうかそれ。じゃあお前やれ、はい、コンコン。どうぞ。ガチャ、100人乗っても大丈夫。稲葉かーい。稲葉物置。じゃあお前やれや。コンコン。どうぞ。ガチャ、47人なんだ。アコール王子かそれ。うち入り行くんじゃねえんだから、なんで47人に来んだよお前。面接だぞお前は。じゃあお前やれや。コンコン。どうぞ。ガチャ、101匹なんですけど。ワンちゃんかーい。ワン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 。じゃあお前やれや。コンコン。どうぞ。ガチャ、自己紹介してください。はい、ベース担当の高弘です。メンバー紹介かそれ。ギター、ドラム、アコーディオン担当はノブです。いや、かわいそうだろノブ。やらせすぎだろ一人でノブ。お前おかしいだろそれ。じゃあお前やれよ。うん。コンコン。どうぞ。ガチャ、失礼します。自己紹介お願いします。ノブです。お前がノブかーい。お前がノブかい。ノブ大変だったなお前。三役やらされてたな。かわいそうに。ってやかましいわ。じゃあお前がやれや。コンコン。キツネかお前。なんで薬が水につけんだいきなり。おかしいだろうかそれ。じゃあお前やれや。コンコン。風かーい。風か。うつすなよ。もういいよドアは。お前やれ。どうしてうちの会社に。姉が勝手に応募しました。ジャニーズか。お前みたいなやつ受かるか。ジャニーズに。ジュニアからやるつもりで。ヒゲヅラのジュニアなんかいるかい。言う。いや、なんでジャニーさんやったんだ急にお前。おかしいだろうがお前。じゃあお前やれや。
どうしてうちの会社を制服が可愛かった女子高生じゃあお前やれや。どうしてうちの会社に母と原宿を歩いていたらスカウトされ、アイドルかお前みたいなことされるか、スカウトなんかお前ジュニアからやるつもりで、いやできるか引きずらのジュニア、お前はなんでお前母さんと原宿歩いてんだ、大体が美味しいクレープを食べる、クレープなんか食ってんじゃねえよお前、その引きずらだよお前はよ。じゃあお前やれや。失礼します。どうしておばあさんの耳はそんなに赤ずきんかお前、いやおかしいだろうがそれ、順番的に俺だろ次ボケんのお前よ何お前ダブルボケだよ、何言ってんだよ。じゃあ俺だろお前。失礼します。どうしてうちの会社を、実はこの会社父さん母さん、いやツッコミやお前、母さんじゃねえじゃおいで、誰が母さんだお前、僕ジュニアからやるよ、お前の母さんじゃねえすんだよ、うるせえな、クレープ食べに行こう、いや食ってんじゃねえよ母さんと、いやボケんなや、俺だろ次ツッコミ、お前は早くボケないから、俺だろボケ、お前ツッコミだろうが、だからお前が早くボケないから、お前が早くボケるすぎなんだよ。失礼します。失礼するんやったら帰って、大阪のおばちゃん、いやだからボケんなや、なんなんだよお前、自分がツッコミ下手だからってよボケに逃げやがって、なんだお前、長谷博士みてえ顔しやがってお前、なんなんだよそれ、ツッコミが下手、そうだよ、じゃあチャンスとか、なんだあれうまいわ、いやそれが下手なんだよ、うまいわ、じゃあちゃんとツッコミよお前、できるわ。おう、失礼します。どうぞ。7人なんですけど入ります、その後7人来るんですけど、アコーロースかー、ツッコミ違うよ、エグザイルかだろ、ここエグザイルかい、47人なんですけど、アンちゃんかー、なんて言ったんだろ、わかんねえんだよ、アンちゃんかってなんだよそれよ、アコーロースカだろお前、アコーロースカ確認乗っても大丈夫、ワンちゃんかい、違うよ、稲葉かだろ、松本か、ビーズか、いい加減にしろお前がな。どうもありがとうございました。どうも、おじめけんたきよでございます。ということでね、我々夫婦夫婦漫才でやらさせていただいてるんですけどね、そんな距離でお前ね漫才やるんだっていうことでございますけれども、まあ今日もねお客さん綺麗なお客さんばっかりでございますな。出た、女好き、非常にお人形さんのようでございます。そうやっていつも口説いてんだろ。端からね、日本人形、フランス人形、わら人形、泥人形面白くないね。そんなことはございませんけれども、非常にべっぴんさんでございますね。べっぴんさん、べっぴんさん、一つ飛ばしてべっぴんさんセンスないね。いやいやいや、非常にね、あれでございますけれども。まあ最近は健康ブームなんてことを申しましてね、私もメタボが気になってきたんですが、この肥満の三大要素というのがございます。高カロリー、高血圧、氷砂糖が好きなやつ。本当にウケないね。ずっと滑りっぱなしだね、あなたは。ですけれどもね。まあ、各言う私も気になりまして、毎朝ウォーキングというのをね、やっております。嘘ですよ。やってますよ。この男ウォーキングなんかしてませんからね。いやいや、本当にやっております、ね。だいたい昼過ぎまでぐうたら寝てるんですから。いやいや、ウォーキングするときは女のケツ追っかけるときだけだろうが、この野郎。まあまあ、とにかくやっておりましてね。とにかく人間の衰えは下半身から来るな。下半身ばっか元気じゃねえかよ。言っておりますけれどもね。でも一番怖いのは体の衰えより脳の衰えて。脳はもう衰えてんだよ、てめえは。言っておりますけれども。以前テレビ番組に出演した時に大学。嘘ですよ。テレビなんか出たことないんですから。いやいや、ラジオに3回出ただけ、もっぱら劇場ですからね。こういう見栄ばっか張るんですよ、この男は。いや、まあまあ、とにかくその知り合いの大学の、ね、ほらね、知り合いのって変えたでしょ、さっきテレビって言ってたのに、こういう見栄ばっか張るんですよ。大体ね、この男はね。うるさいな、お前は。なんだよ、それだよ。とにかくね、その大学の教授がおっしゃってたんですがね、脳というのは使わなきゃ衰えるということでね、ことわざなんか思い出してみるといいらしいですよ。今日は思い出してみようかなと思いますね。犬も歩けば棒に当たる、猿も木から落ちる、猫にこんばんは、はい滑ったノーアルタカは爪を切る、はい面白くない、トラヌタヌキの革パンツ、はい鼻毛出てる、桃栗三年僕中年、はい口臭い、押してもダメなら帰りましょう、はいイカの死骸みたいな顔、いい加減にしろよお前は、突っ込めよ M1 だぞ、使ってやるよ金やろ、何すんだよお前、なんだよ、何すんだよこの野郎、何だよ、あんたあんたが見えばかって、ああそれが一番ウケてるじゃねえかよ、見えばっかあるからだよ、気持ち悪いな、なんてことするんだよ、なんてことするじゃねえよ、てめえが負けすっからだろうがよ、だからあれは違う、ああ。してよ
けよ。あれはな、だから聞けんだよ。なんだよあれを。だから聞けよ。聞きたかねえよ。どう考えたったら誤解じゃねえじゃねえかよ。言ってんだよお前。なんなんだあの領収書やよ、ジュエリー巻きのって、宝石じゃねえか。どうせスナックのババに貢いだんだろうがよ。そんなことするわけねえだろうが。聞けんだよ。今日は大事な日だろうが。M1 なんか関係ねえんだ私にゃ。 M1 のことじゃねえよ。なんだよ今日は俺とお前結婚25周年の日だろうが。ああもらえない、もらえない。私ケンちゃんひどい。いいからつけてみろ。こんな姿にさせちゃった。いいから。こんなひどい姿にさせちゃった。私もらえない、もらえないよ。ケンちゃんやめて。ぴったり25年間今までありがとう。これからもよろしくな。ケンちゃん好き。俺もだよ。いやもう派手な演出で、派手ですね。最後ですからもう優勝しましょう。この勢いで、頑張ってやっていきましょうよ。取っちゃいます。いや、はい、本当に頑張っていかないといけないですよ、もう頑張っていきましょうよ本当に。緊張しますねやっぱり。いや緊張しますよ、もうやっぱり M1 の決勝ですからね。そりゃそうですよ。尋常じゃないよ緊張が。あそう。もう昨日からずっと緊張してましたから。あそう。もう飯も全然食えないぐらい。大丈夫なの、お腹空かないの。全然空かない。緊張しすぎちゃって。はー、もう大変。まあ、それぐらいやっぱ気合入ってますよ。やっていかないといけないですけど、ね、本当に優勝したいですから ね。まあでもこうやって僕らもね、はい、漫才やらさせていただいてますけ ますけども、これからいろんな仕事やっていきたいね。やっていきたい、挑戦していきたいですよ。あのドラマなんかいいじゃないですか。あドラマ出てみたいわねえ。ところに学園ドラマ憧れますよ、学園ドラマ。昔からヒット作が多いからね。そうですね、あの古くあの武田鉄矢さんの代表作、カンパチ先生、金八先生だよそれは。金八 ね。あとあのちょっと前ですが、あの反町隆史さんが鬼塚先生やってた。あ BBQ、 バーベキューじゃねえかそれ。GTO ごつい綱おにぎり。おにぎりじゃねえよおめえは。腹減ってんじゃねえかお前やっぱり。え、なんださっきから。いやたまたまですよそれは。えたまたまだよ。であの最近ヒットしたといえばね、あの佐藤隆太さんが野球部の監督やってた。あシェイキーズ、ルーキーズ。腹減ってんだろお前やっぱり。いやいや、なんださっきから食い物ボケばっか。腹減ってない。大丈夫か。あと一番最近ヒットしたというのは仲間由紀恵主演のね、ラーメン。めちゃくちゃじゃねえかよお前。ラーメン極戦全然合ってねえわお前。そんな腹減ってたら飯食ってこい。ちょっといや行かなくていいよバカ。漫才中に飯食いに行くやついるかお前。イルカって食べれるの。いやイルカの話はしてねえよ。いないですよって言ってんの。ああうう、ね、集中して。いやもう集中していきますよ、もう最後ですからね。ドラマですよドラマ。ドラマ出てみたいですよやっぱり、やっぱあの、熱血先生がね、あの生徒バシッて怒るとこ、あれいいよね。かっこいいよね。あれいいよね。お前ら恥ずかしくねえのか。一人をみんなでいじめてなんとか言ってみろ。なんとか言ってくれよ先生よ。生徒役かよお前。無理だろ30過ぎて生徒役は。いけるだろまだ。いや無理だよ小6役だよ。いやもっと無理だよ小学生なんて。いけるよ俺だって普段いつも小学生と遊んでんだ。危ねえんだよお前。俺結構ワンパクだよ。何してんだ。女子の髪とか平気で引っ張るから、ね、危ねえエッセンだ。スタークも平気でめくるしね。危ねえエッセン。水溜まりとかとりあえず入るからね。何してんだお前。転んでも泣かないよ。いや当たり前じゃねえか。自転車の補助に肩を外して乗ってるから、ね、近所の危ねえ親じゃねえかお前。危ない親父だよ。危ない俺親父だよって言ったんじゃねえか。およおよおよって言ったんだ。およおよおよじゃないよお前。生徒役は無理です。先生役をやって。なるほどね。お前ら席つけ。聞こえねえのか。席につけ。席につけって言ってるんだ。バン。いやちっちゃいなお前。おい教団ギリギリちっちゃいよ先生。ちびっこ先生ちっちゃ。何をしてんだお前。誰がそんなちっちゃい先生やるって言ったよお前。もっとでかくしろお前は。はい座ってー。席つけお前。でかすぎるだろ今度お前。生徒をつまむんじゃないよお前は。よ席ついてねー。席ついてね。何してんだよお前は。ちょっと席チェックメイト。チェックメイト。なんで生徒チェスやってんだお前。生徒でチェスやってる。ちょっと西田敏行認識してんじゃないよお前は。じゃないよお前。ゲーな普通でいいんだでかさはお前。お前ら恥ずかしくないのか。お尻にバナナなんか挟んで。どんな状況だよお前。見たことあんのか学園ドラマでケツにバナナ挟んでんのお前。俺あんまドラマ見てないんだよ。はぁ、あ、ドラマ見てないからよくわかんねえんだな。あるですよいろいろ。あるですよ。あるですあるです。何をあるです。いいシーンなんか学園ドラマ宝庫ですよ。何一番感動するのはやっぱあれですよ、卒業式。あ最終回ね。そうですよ先生がね生徒一人一人に言葉を投げかけていく。生徒も本気で泣くからね。あれそう先生も泣きながらもどっちも泣きながらアドリブとか入ってくるらしいですから。あれは感動のシーンです。確かに感動する。あそこいいよね、うん、青木お前は
3年間よく一日も休まず来てくれたな、ありがとう。青田、泣きすぎだよお前。おい、いや泣きすぎなんだよお前。なんで森進一になってんだお前。いや樹もいらねえよお前。5点ぐらいのモノマネですよあなた。よくやりますね。いやいや、やらなくていいっすよ。似てるでしょ。全然似てねえし。いや泣きすぎ、先生が泣きすぎると見てる方引くから、逆に。あ、そっか。そこは涙をこらえながらこう言うみたいなとこがいいんだよ。赤山、先生知ってます。お前が教室の花に毎日水をあげてくれたこと、ありがとうな。あ、そういうのですよ感動する。赤塚、先生知ってます。お前が3年間ひどいいじめを受けてきたこと。じゃあ助けてやれよお前。何が知ってます。先生ずっと見てましたよ。似てねえで助けろお前。佐藤美穂、先生知ってます。お前は毎日一生懸命勉強してました。トイレの時もお風呂の時も先生見てました。ストーカーじゃねえか。みんなそんなとこ。直美、先生知ってます。お前がプール授業休んだ理由。言わなくていいよそんなの。デリケートな問題だぞ。言うなお前。山田、山田ってなんだよ。山田でいいだろ。先生知ってます。よく校庭に迷い込んでくる犬の名前。なんで知ってんだそんなもん。愛犬のジャクソンです。お前の犬かい。繋いどけ。そこのやつ。そこのやつで名前言えよ。先生知ってます。お前の名前。じゃあ呼んでやるよ。言いたくありません。なんでだよ。かわいそうだろあいつが。中島、先生は昔お前のお父さんと一人の女を奪い合いました。なんで今言ったんだそんなこと。気まずいわ。中野美香、第一印象から決めてました。メルトンかお前。佐々木、危険ですので白線までお下がりください。駅のホームでやってんのかこれ。井上、加藤、後藤。まとめんだよそこ。桜井、坂崎、高見沢。アルフィーか。カズ、ラモス、武田。メルディ、全盛期。志村、後ろ。オリフか。宮崎、土下座、戦闘、いかん。東国丸じゃねえか。ダンカーン、たけしじゃねえか。ラッキョ、誰がラッキョだよ。コンペーです。なんだお前。後半なんだコンペーですって。全然めちゃくちゃじゃねえかお前。ちゃんと卒業式やれよお前は。山下、お前は毎日ランニングでおにぎりばっか食べて。裸の大将じゃねえかお前。架空の生き物を。いや、それ姫格や。やってたわ。稲葉、100人乗っても大丈夫か。物置かお前。じゃあお前やれや。47人。アコーロースか。もらい飯やった。電磁マン。いや、それラップのやつじゃねえかそれ。駅前のお寿司屋さん行こう。いや、それバカな風じゃろさっきの。ダイナマ太郎。それもラップのやつだっつんだよ。お前はよく頑張ったからご褒美です。はい、黒ずきんちゃんです。グリルのお前が取ったんだよ。お前が取った。何してんだよこれ。中原、おじいちゃん亡くなって残念です。あ、これ GG だな。ガスな、消せ。稲川、怖い話してくれ。もういいよ怖い話。稲川ズボンは出てこなくていい。出てこなくていい。出てこなくていい。戻りなさいよ。どんだけ怖い話したいんだよ。ごめんよ。何してんだてめえ。ちゃんとやれよ卒業式。三浦俊和。はい。お前は3年間このクラスの担任として。俺担任。お前何なんだよ。コンペでいい加減にしろ。どうもありがとうございました。今年も残念で出させていただくということで、ね、いや嬉しいです本当にね。感謝しておりますけれども ね、まあでも2019年もあっという間にね、もう終わりですよ。終わりですね。早かったです ね来年は2020年。なんかやりたいことありますか。やっぱりね、お笑いだけじゃなくてね、いろんな仕事やっていきたいんですよ。あ、いいじゃないですか。役者とかもやってみたいね。いいね。役者、ドラマに出たいです。ドラマね、はい、何のドラマがいい。警察ものね。ああ、刑事ものね。ちっちゃい頃から見てきたからね。かっこいいね。いろんなシチュエーションがあるからね。そうそうそう。あの張り込みなんかいいじゃないの。張り込み、ね、犯人のアパートの前で何時間も張り込む、あれかっこいいね。あ、お疲れ様です。お疲れ。星に動きはありましたか。なかなか尻尾荒らさんな。そうですか。長期戦になりそうですね。そういうことだ。ま、一息つきましょうよ。おお、気が気じゃねえか。ちょうど腹減ってたんだ。コットンとメイク落とし。OL か。まず俺メイク落としちゃってんだよ。え、一息つくんじゃない。じゃあ一息でメイクしてねえし、大体が。あ、そうっす。腹減ってるから食い物出して。蒸し鶏のラビゴットソース、季節の彩り野菜を。フレンチか、おい。何コース料理食っちゃってんだここで。パパッと食えるもんだろ。ケフテですとメジメッキチョルバスです。これは何だ。トルコ料理です。いや知らねえもん持ってくんじゃないよ。知ってる食べ物をよこせ。ゆで卵とバームクーヘンです。口パサパサになんね。水分全部持ってかれちゃうから。飲み物ちょうだい。カレーです。太ってんのかおい。カレーを飲み物と捉えるのはデブだぞお前それ。いや違う、こういう状況で食うのあるだ、定番のあれ。あ、パンと焼きそばです。挟んでこいよおい。焼きそばパンで持ってこい。ああ何やってんだ。焼きそばパンと焼きそばでかぶっちゃってんだよ。なんで焼きそばかぶって。食い合わせ大事だからね、うん、ここ。スイカと天ぷらです。一番ダメなんだよ。一番お腹壊しちゃうから。いや違う、パンちょうだい。残パンです。なんで残パンだよ俺。いや違う、アンパンと牛乳。アンパンと乳牛です。牛じゃねえかよ。
なんてうち邪魔でしょうがねえこのやつ。いやいや俺張り込みのシーンあんま好きじゃなかったからね。何よそれ先言えや。じゃあ取り調べなんかみたいな迫力あって。メス、オス、メス、オス、メス、オス、メスを調べて取り調べ。見たことあんのかおい。ヒヨコのオスメス調べる取り調べとめ刑事ドラマで見たことあ。で全然分かってねえじゃねえかオスメス。難しいんだ。首ばっかかしげて。ああ全然できてないねお前ね。俺はもっとね緊迫感のシーンが好きだったんですよ。何だから人質取って立てこもっての説得みたいなね。あの銀行強盗で。そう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 。あれ確かにいいねあれ。いいでしょ。おい現場どうだ。はい。銀行に人質20人取って立てこもってます。20人が。人質の内訳は男性が8人、女性が7人、お年寄りと子供が2人ずつ。まずい。それとライガーです。なんでだよ。なんでライガーとか出してる。ライガーがマスクをかぶったまま銀行に入ってお金を下ろそうと思ったら防犯ブザーを押されたそうです。もうライガー犯人じゃないかそれよ。はい。愛じゃねえんだよ。打ちますか。打ちますかじゃねえんだよお前。ライガーとか出すのお前緊張感なくなるから。皆さんライガー知ってますよね。いや違う違う。なんで受けないんですかみたいな顔してる。一回も受けたことねえんだこのくだりは。お前がどうしてもライガー入れたいってくらい入れたけども、このざまだよお前。いや俺が滑ったみたい。お前が滑ったんだよ。ライガーだ。ライガーじゃねえよ。滑ったのはライガー。ライガーだって急に出されてビビってるよ多分お前。なんでだ俺の名前がってなってるよお前は。全然受けねえじゃん。いいんだいいんだ。受けたことがないんだから。ここはもうしょうがないもん。忘れる忘れるお前は。で犯人の特徴は何なんだ。赤い T シャツに下はすっぽんぽん、隣に小さなピンクの豚みたいなやつ。熊のプンさんだねそれ。なんでプンさんが現れるんだ。撃ちますか。撃ちますか。街に熊が出てきたんじゃねえんだぞお前は。犯人の特徴、見た目は子供なんですが頭脳は大人なんです。こんなんだよね。はい、こんなんですね。こんなんとは言ってねえよ。名探偵コナンだっつってんだ。いいんだアニメとか。まあ、犯人の特徴、イタリア系アメリカ人ですね。外国人反応か。ヒゲにオーバーオール、右手にキノコを持ってます。スーパーマリオだねそれね。スーパーマリオ、左手には星を持ってます。スターマリオだ。無敵で触ったら振ったことうるせえよお前。あれってゲームとかいらねえんだよ。ちゃんとした人間でやれお前。犯人の特徴はキリストのような見た目でヴェルディのユニフォームを着てます。ラモスだねそれね。前世紀のラモス。いいんだお前、日本人でやれよお前。ラモスは日本人ですよ。そうだけど。ラモスは誰よりも日本人です。あ、分かったよ。日本のために聞かせたんです。悪かったよお前。青い目の侍です。どんだけ好きだよラモスが。ラモスとライガーが好きです。なんでラモスとライガーが好きなの。もういいから、もういいよ。じゃあ犯人の要求は何なんだ。犯人の要求はでかいしゃもじを武器に隣の晩御飯を見せろと言ってます。ヨネスケかおい。ここを世界遺産にしろと。ユネスコ。サワホマレを中心としたイレブン。なでしこ。アミーゴ。メキシコ。さぬきうどん。シコシコ。わかんねえって。シコシコ。わかんねえってそれは。それはシコシコ。急に出てこないって。もういいよ俺直接犯人と喋るから。おい犯人、今すぐ出てこい。明日で丸2年だぞ。何やってんだ俺ら。2年間もこんなやり取りしてんのかお前。じゃあいいよな、犯人のお母さん呼ぶの巻き落としみたいな。犯人お前の母さんが来てくれたぞ。早く実施しろ。さもなきゃてめえの母さんぶっ殺すぞ。おめえは犯人みたいじゃないかよ。いいから。目には目をです。おい犯人、お母さんが来てくれたぞ。お母さん、お願いします。あんたバカなことやめて早く出てきな。そしたらうちの年が出世できるんだよ。俺の母さんじゃねえかよ。久しぶりだね。久しぶりじゃねえんだよ。たまには顔見せるんだ。なんと俺の母さん来ちゃったんだよ。犯人の母さん。母さん、お願いします。あんた、どうしてそんなグレちまったんだい、クソ太郎。名前のせいだよ。なんでクソ太郎にしたんだよ。おじいちゃんからからしら餅をもらって。お前、じいさんなんて名前だ、おい。クソ吉です。どういう一族だよ。何クソ残しで来ちゃってんだよ、お前は。いいから、ちゃんとして。お母さん、お願いします。あんた、今日晩ご飯いんのかい。のんきだな、お前。いかがですか。久々ですからね。そうですよね、まあ、元気出してね、頑張っていきたいんですけども。やっていかなきゃいけないです、まあ、それしても僕最近ね、あの子供の頃をね、よく思い出すんですよね。お子供の頃ね、楽しかったですからね。子供の頃何も悩めなくて楽しかったです、やっぱ子供の頃ね、まあ、確かにそうですよね。何が一番楽しかったですか。僕ね、小学生の頃なんかベタですけど、あの遠足なんか楽しくてね。あ、遠足ね、みんなでこうワイワイガイガイ山登りとか行ったじゃないですか。もう一生懸命登りましたよ。ね、楽しかったですよね。楽しかったですよね。で、何が楽しいってね、あのおやつの値段とか決められててね、そんなことこうやりくりするのが楽しかったですよね。そうね、おやつの話になると必ず出る質問とかありましたもんね。ありましたね、バナナはフィリピンですか台湾ですか、産地はどこでもいいや。うん、別に。カレーは飲み物ですか、そんなことないよ、食い物ですからあれは。キスは浮気に入りますか。何の質問してんだそれはよ。全然わけわかんねえだろ。バナナおやつに入りますかって質問するのか。そうですよ ね、 すよ ね、 ね。でまあまあみんなで行くんですけどね、最初に記念撮影するんですよね。そうそう、思い出撮るってね。じゃあ俺のカメラ撮ろうぜ。あ、いや、はい、チーズ。昔かってだから。いつのカメラ使ってんだそれよ。普通のカメラ使えよお前。行くぞ。はい、ポーズ。昔かってだから。なんで敬礼しちゃうんだお前そこで。いや、そこの角度どうでもいいんだよお前。ピースとかしろよ、そこは。ピースとかするんですよね。そうですよね、本当にもう子供だからもう、ね、遠足ったらテンション上がっちゃって、ね、そうですよね。何見ても大騒ぎですよね。うわ、トンボだトンボ。うわ、テフテフだ。昔かってだからお前。少女って上やそこはお前。うわ、飛行機だ。ゼロ戦だ。昔かってだからお前。防空敵。昔かつ。お国のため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 。
昔の昔の時期なんだお前、わけわかんねえな、お国のお国のお国のって言いやがって、昔のは自分で見たな、もう舞い上がってた小坊主どんな時代背景でやってんですかあんたは。あ、ズックの紐が昔かってだから靴と言えやそこは、明日から寺子屋やだな、昔かってだから学校と言えそこは、お前これ舶来も昔かってだから輸入品でいいじゃねえかお前、どんな時代背景だそんなんじゃないでしょ、うん、やっぱりね、うん、でも遠足ったらお菓子の時間、これが楽しい、昔かなんでだよお前俺はそんなことねえじゃねえか、今も昔もお菓子はみんな大好きだろお前、お菓子ね、楽しい、よしお菓子食わねえ、お前何持ってきた、乾パン、昔かってだから芋、昔かってだからお菓子の時間つってんだ、じゃあお前何持ってきた、ポテチ、お菓子か、お菓子じゃねえかお菓子の時間ですからね、あとチョコ、ギブミーチョコ、だから昔かってお前どんだけチョコに食いついてんの、ギブミー芋、いや芋はお前が持ってきてんじゃねえか、そんなもんじゃがいも、誰がじゃがいもだこれせめて里芋にして、里芋、里芋でもねえよゼラ、そんなんじゃないんでね、頂上着いたら双眼鏡でね、みんな景色を見るんですよ、うん、うわ海だ、うわ船だ、黒船だ、昔かってだから、ペリーだ、昔かって、ザビエルだ、昔かって、ガンジーだ、誰がガンジーだこれ、誰がガンジーだ、コンタクトにしたんですか、ガンジーじゃ、コンタクトにしたんです、ガンジーじゃございません、ガンジーじゃない、またおかしきか、いやそんなことない、そんなおかしきじゃない、あんたがそういうふうにやってるだけで、クロマニオン人お前がやってるだけじゃねえか、そんなつもりね、ジャバ原人か、何でもいいじゃねえか、そんなもん、ネアンデルタール、うるせえな、何でもいいっつってんだよ、そんな、なんか言えよ、なんか例えてから突っ込めよ、こら、お前、そんな、だから突っ込めよ、だから叩くだけだったらやらすんなっつってんだよ、そんなの、そんなんじゃないでしょ、そんなんじゃないでしょ、で、帰り際に必ずハプニングでね、そうそうそう、帰りの点呼取るって、必ず一人いないやつがいるんですよね、そうそうそう、先生、後藤君がいません、もうしょうがねえな、うん、みんな探すだけ探したら、そこの影からひょこ、恥ずかしながら帰ってまいりました、昔かって、もういいわ、どうも。よろしくお願いします、もう頑張っていきましょう、はい、もう頑張ってね、やっていきたいんですけども、はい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 、まあそれにしてもね、僕あれなんですよ、なんですか、これからね、お笑いにとどまらず、ほうほうほう、いろんな仕事ね、挑戦していきたいなと思ってるわけですよ、あ、いいじゃないですか、例えばどんな仕事をやりたい、僕あのね、こう見えても結構ね、声がいいねってよく言われるんでね、ほうほうほう、あ、ありがとうございます、いや誰も何も言ってないですよ拍手も何もしねえよ、それは声がいいって言われるんで、あのナレーションとかね、やってみたいんですよ、ナレーションはね、でもあの、うん、声がいいだけじゃダメですからね、なんで何が必要、滑舌が良くないといけないですよ、あれは、俺滑舌は大丈夫で、滑舌って言ってるよねその時点でやばいからね、これはもう、うん、早口言葉とか得意、早口言葉得意です、あ、そう、はい、じゃあ俺ちょっと言うから、それついてきて、はい、うん、はい、赤パジャマ、青パジャマ、黄パジャマ、赤パジャマ、青パジャマ、黄ばんじゃった、黄パジャマだよ知らねえよ、黄ばんだ話なんだよ、そんなのアメンボ赤いな、アイウェオ、赤ん坊赤いよ、血まみれよ、怖えよ、なんか何血まみれって怖えな、お前、カエルコトコト煮込んだよ、ピョコピョコだよ、コトコト煮込むな、そんなもん、お前、隣の客はよく家畜に間違えられる、かわいそう、どんな顔してんの、それ、よく書き食う客でしょ、あんた、うん、分かってない、早口言葉、早口言葉でしょ、だから東京特許許可局みたいな、全然言えてねえじゃねえか、全然言えてねえじゃねえか、お前言えんのか、じゃあ、それ言えますよ、東京都世田谷区上馬一丁、俺の住所じゃねえか、危ない、危ない、お前、早口言葉言ってみっつってんだから。バスガスケツ短けガスケツって何それ、タコの赤ちゃん、それは何、それはタコの赤ちゃん、タコの赤ちゃん言いやすいし、すごく可愛いじゃないですか、タコの可愛いだけじゃないでしょ、そんなの違う、だから、うん、ちゃんとできなきゃいけないんですよ、滑舌とかは、いやでもね、大丈夫ですよ、僕ナレーションやってみたいんですよ、どんな番組にやりたいの、僕あの小さい頃からの動物が好きで、あの野生の王国とかね、動物の生態をこう言っていくみたいな、あんなの難しいですよね、雰囲気とか作んなきゃいけないんだから、僕雰囲気大丈夫、ちっちゃい頃から見てたんで、あ、大丈夫、おいおい、シママ君、ほらほらほら、後ろからライオンが近づいてるよ、早く逃げて、あーん、食べられちゃったお次も野生の王国から、まずは OK シーン、 NG 対象じゃねえかOK も NG もあるか、あんな世界の、お前全部 OK だね、あんなのは違う、もっと、真面目な番組なんだから、落ち着いた口調でやんなきゃダメなの、あれは、ハイエナが水浴びをしています、あ、ハイエナとかいいじゃない、そこに違うハイエナの群れがやってきます、あ、やってきたんだね、このハイエナはまだ眠っています、まだ寝てるんだ、そこにまた別のハイエナの群れがやってきました、こうやってきたね、ハイエナね、このハイエナはまだ水浴びをしています、まだ水浴びしてると、そこにハイエナの天敵が現れました、おハイエナです、おうるせえな、まあ、ハイエナ、ハイエナばっかじゃん、お前の話さ、おもしくねえ、ハエです、ハエですじゃねえよ、お前、ハエがたかってます、うるせえな、誰がハエたかってるだよ、お前、ハイエースです、いや、ワゴン車じゃねえか、ただのお前、8人乗りなのです、なんでもいいわ、そんなのは、でも10人降りてきました、うるせえな、わけわかんないから、いいの、ちゃんと、だから動物のさ、いろんな動物出して、ハイエナだけじゃ面白くないから、ああ、これは生まれたばかりのガゼルの赤ちゃんです、あ、ガゼルの赤ちゃん、かわいいですね、生まれて間もないこのカバは、もう一人で立ち上がろうとしています、1時間もすると、よろけながらですが、シマウマは歩けるようになっています、1ヶ月もすると、もう親ジャッカルと見分けがつきません、このライオンはゴリラです、意味わかんねえよ
なんだこのライオンはゴリラですよお前。出しゃいいってもんじゃねえんだよ。出せって言ったからじゃん。いやだからちょもっとじゃあ狩りとかああいう狩りのシーンとか結構インパクトあるから。あれチーターは狩りの天才です。あーチーターいいよ。チーターが何かを見つけました。年老いたムツゴロウさんです。なんでいるんだよムツゴロウが。お前逃げるチーター追うムツゴロウ。いや逆だろ追うのムツゴロウが。どんどんその差が縮まります。あええなおっさん。おいついにチーターは捕まり捕まったのか。頭を撫でられてしまいました。わしゃわしゃやれるよ。シャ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 言ってこうなったらチーターも一巻の終わりです。いやそんな大げさなもんじゃないけど。これが野生の王国なんです。ムツゴロウ王国じゃねえかよ。いいんだからちゃんとやって真面目に。この水浴びをしている珍しい動物はチャゲです。いやチャゲかよ今度。いいってチャゲとか。チャゲはアスカの仲間です。猫科見て似てんじゃねえの。アスカだからあれは。チャゲはひときわ高く鳴くことを余儀なくされています。いや高音だからねあの人は、うん、これがサバンナの掟なんです。チャゲ安の掟じゃねえかそんなもんは。ちゃんとやれやサバンナの掟。日曜の夕方になると必ずやってくるこのひときわ目立つカラフルな集団は落語家の群れです。焦点だろそれただの。群れが一斉にボケ始めます。いや大喜利やってるだけ。年老いた歌丸を楽太郎がいびります。いやそんな絡みあるよ毎回毎回あるけど。チャランという鳴き声が聞こえます。いやコンペコンペ。菊蔵はラーメンを作っています。いや作ってばいいね。本番中に作るかそんなもんお前。ピンクのやつは黙っています。いや好楽だよ。ピンクのやつってキャラ弱えけどもちょっと。コヨーテが滑りました。コヨーテだよ。なんでコヨーテがいるんだよお前。俺ら円楽の頭をムツゴロが撫でます。いやなんでムツゴロがいるんだ。ゴリラじゃねえんだからよお前。それでも山田くんは布団を運ぶのです。いや座布団だよ。布団は運ばねえよお前は。これがサバンナの掟。いや焦点の掟。いや焦点の掟でもない。めちゃめちゃだ。いい加減にしろお前は。ツッコミが入ったので終わります。これが漫才の掟なのです。もういいよ。どうも。さてと研究に取り掛かるかなあ。さっきはどこ。おいお前誰だ。ああ何やってんだ。鈴木と言います。鈴木、はい、ああ君か。今日から新しく入る女子の鈴木くってな。はい。ああ話は聞いてるよ、はい、ああおおでも早速研究か。熱心だな。いえ余りもんでまかないを作ってました。厨房か。いえ大学生です。いや厨房かと言ったね。厨房料理を作るところ何の説明させんだお前は。何をやってるんだよ。そうか今日からな助手として頑張ってもらうから。はい。じゃあこの研究室のなあのちょっといろいろ案内をするから。いやいやいいです。あの、うん、まだ入るかどうか決めてないんで。サークルか。いや今日は見学だけで。サークルかってお前。他にもいっぱい誘われてるんで。サークルかってお前。あれちょっとネクタイ地味じゃないですか。もっと明るい色。パープルか。何してんだお前。何がだよパープル。何がパープルだよお前。女子のくせに叩くんじゃないよ。全くすいません。そんな中途半端な気持ちだったらな、うん、わしの研究ではついてこれんぞ。すいません。いやでも光栄だな。ありがとう。世界でも有名な博士太郎さんの助手ができる。博士太郎じゃねえよ。博士太郎。博士で止めとけお前は。博士。博士だろ、はい、うん、とにかく今日から頑張ってもらうから、はい、じゃあなこの研究室の禁止事項いくつか言っとか。いや知ってます。あの隠れてタバコ吸っちゃダメなんでしょ。物質か。後輩パシらせたりとか。物質かっつってんだよ。あとあの焼き入れたりとかダメなんでしょ。物質かってお前。焼きって久々聞いたお前は。お前何言ってんだお前。わしがなぜ助手を頼んだか分かってんのかお前。わしには時間がないんだ。時間がどっか悪いんですか。いや死ぬわけじゃねえよ。研究発表会まで時間がないんだよ。急いでも間に合わない感じですか。このままのペースじゃ全然間に合わんよ。だから言ったんですよ8月31日に慌ててやっても無理だってね。夏休みの宿題かって。やったけど持ってくの忘れた。夏休みの宿題かってんだよ。だから昨日海行かなきゃよかったんだよ。夏休みの宿題かって。うるせえなお前は。何言ってんだお前。分かってんのか。わしの研究はな新薬の開発こういうことなんだよお前。はい、合ってるか。でその新薬くんってのはどこに。新薬くんじゃねえよ。新しい薬新薬だよ。なんで新薬くん研究しなきゃいけねえんだよ。大体誰だその新薬くんって。お前よちょっとじゃないよ、うん、とにかく時間がないからな、はい、早速実験に取り掛かるぞ。じゃあ早速フラスコ取れ。はい。これちょっと辛いんで。タバスコじゃねえよ。なんでタバスコがそんなのあんだよお前。フラスコ取れって言ってんだろうが。フラスコレーション溜まってますね。うるせえんだよお前は。そんな言葉ねえよ。フラスコぐらい分かんだろ、はい、これだよこれ。はい。それお前は、はい、薬品取れ薬品を。でこれをこう入れて、はい、よしこれで1時間待とう、はい、うん、1時間経ったものはこちらになります。料理番組かもどこの学生でも簡単に料理番組かっつってんだよお前はよ。余計なことばっかしてんじゃないよお前。あったね。実証系。おう、なるほど。そうか、そういうことかな。ちょっと博士、私にも見させてください。わかるのかお前。わかります。お願いします。ああ、だから。うわー、どうした。超エロい下着あいつ。覗きかお前。なんも見えねえよ。顕微鏡だよただの。ちゃんと見ろ、はい、見るんだったら、
わかりません。視力検査かお前。誰か中でこんなことやってんのかお前。ちゃんと届けっつうだろ。見るんだったら。あ、切れた100円玉。いや観光地かお前。100円入れて見るタイプじゃないねこれは。ちゃんと届けっつってんだろうかお前は。ああ、どうした。家の鍵かけ忘れたかも。心配性か。窓開けっぱなしかも。心配性かって。ガスの元栓閉めてないかも。心配性かって。ウーロン茶作るの忘れた。福建省か。何が。ウーロン茶が福建省でしょうか。なんで俺が戦わなきゃいけないんだってめ。もういい、クビ。いいよ。やったことねえだろそんなこと。いやちょっとね緊張しちゃって。いや嘘つけよお前。すいません、なんか下手くそな受け方しやがってお前は。すいません、余計なことしてないよ本当はね。まあまあでもこの2020年もね、もう残すところあとわずかでね。そうですね、早くも終わってしまいますけども。まあでもなんか今年はちょっと暗い話題がね、いろいろ多いなと思いましたけどね。確かにね、だからそんな時こそね、人と人の助け合いっていうのは大事だと思うんですよ。まあ確かにね、こういう人助けとかしてますか、あなた。そういうの全然やってません。やってねえだろうな。でもやりたいって気持ちはあるんですよ。気持ちはあるんだけどね、どうやっていいか分かんない。いやまあ結構ありますよチャンスなんか。例えば満員電車乗っててね、おじいさんが乗ってきたら、おじいさんにこう席を確保して、どうぞこちら座ってくださいみたいな。これだけでも全然いいの。全然いい。じゃあできますよ。じゃあじゃあ社長ってやってみましょう。まあでも僕はバスの方が多いんだよ。俺よ。俺もやってんだよ。いつまで喋っ、俺じいさんで入ってきてんの、いつまで喋ってんだお前。何年漫才師やってんだお前。おじいさんすいません。今おじいさんじゃねえよ。今は年として怒ってんだよ。おじいさん、おじいさんじゃないと今は。俺は今年で怒ってんの。おじいさんで入ってくるから対応してって言ってんの。そういうこと。頼むよ。なんで降りちゃうんだよ。ついたんだよ。いや違う、ついたってなんだから。ついたのに残らなきゃいけないの。違う違う、お前が人助けしたいんだよ。降りちゃダメだよ。俺一人でじいさんで何やってるんだよ。こっからお前は対応してよ。そこはあー、どうぞどうぞ。いやいや、どうぞ。すいませんよ。どっちもじいさんじゃねえかよ。どっちもおじいさんじゃねえかよ。いやいや、いいだろ。お前が座っちゃってんじゃねえかよ。おじいさん同士の助け合いみたいなのか。違う、今のお前でいいんだ。俺はこのままでいいの。話しかけろおじいさんに早く。お前、おじいさんどこに行くの。巣鴨じゃ。マジで俺も巣鴨行くとこだったんだよ。そうですか。あれ、おばあさんは3年前に死んだんじゃ。マジでフリーなんだ。 LINE 教えてよ。ナンパしてんのかおい。おじいさんナンパしてんのか。降りてんじゃねえよ急に。いやいや、気まずいだろ。気まずいじゃねえよ。ちょっと旦那変われ。お前おじいさんやね。俺がこういう風にやるよってのは日本を見せるから。ちょっと見せてよ。じゃあやってこい。ちょっと、あ、おじいさんが乗ってきた。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。に、兄さん、弟。いや、どういう展開だよ。急にドラマチック。降りてんじゃねえよじいさん。何ドラマチックな展開にしようとしてんの。行き別れた設定とかいらねえから。戻れもう一回。あ、おじいさんだ。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。わしが見えるのか。死んでんのかよ。幽霊見えちゃってんのか俺よ。降りてんじゃねえよいちいち。で、幽霊なら悪魔にスーッと飛び抜けろ。やらなくていいんだ今。てかね、別にやらな、やらなくていいち。何の練習だ。どこで使うんだそれ。戻れもっかよお前。幽霊で戻んなおい。プシューで入ってこい。早く。あ、おじいさん、ロボットじゃねえかよ。ウィウィパカボン。肘から見せる立つな。古いタイプだなお前は。もういいから、もう話聞いてよ。おじいさん質問するから。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。ヘッドホンしてんのかい。何聞いてんだおじいさんがよ。おい、豚の鳴き声じゃん。本当に何聞いてんだおい。癒されるんじゃん。イルカとかだろ癒されんの。変なの聞かなくていいから話を聞け。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。イヤホンもしてんのかい。何聞いてんだ今度おい。嵐じゃ。嵐って若いの聞いてんだ随分おい。風の音が好きで。本当に嵐の音聞いてんの。癒されるんじゃ。癒されるかな。不安になるわあんな音聞いてたら。話を聞けよおじいさん。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。あ、病院じゃよ。あ、病院。どっかお体悪いんですか。いや、孫の見舞いじゃ。あら、お気の毒に。お孫さんおいくつなんですか。82。言ってんなおい。あんたいくつだよおい。156。いや、化け物じゃねえか156ってよ。握力。あ、握力か、うん、いや、それも化け物だけどね。じゃ、右だけ。いや、じゃ、左どうなってんだおい。左は3。どういう鍛え方したんだそれ。何が面白いんだ。降りてんじゃねえよおい。なんで降りんだここでじいさん。このネタの終点じゃ。だけの終点。どうもー、どうも、高野俊です。よろしくお願いします。
ということでございまして、ザ・漫才トップバッターでございます。いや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 、ありがとうございます。本当にね、やっぱね、僕ね、でも夢があるんですよね。何ですか？あのね、いつかやっぱ豪邸に住んでみたいっていうね。ああ、それはね、やっぱ持ってるんです。どんな豪邸建てたい？やっぱね、庭付きですよね。まあまあ庭はいるわな、でプール付きね。あ、プールもいるか。50m プール。50メートルプールだね。なかなかのもんだよそれは。お前50メートルはお前深さ、深さかよ、深さ50メートル、そんな必要ねえだろそれお前。直径1メートル狭い井戸じゃねえかそれお前。行って戻って終わらしかなんだよ。アザラシかお前は。直径1メートルのお前、こういうとこからこうやって上がってきたアザラシじゃねえか。こうはやアザラシか。違うよ、だからこうやってたらアザラシだ。俺こうは、いや違うんだ、お前がこうやったらアザラシ。お前がこう、いや痛えな、痛えなお前さっきから。じゃお前がこうやってるから違うんだよ。お前がこうやったらアザラシになっちゃうだろ。やってないんだお前。シルエットがこうなんだからアザラシになっちゃうだろ。お前がこうやったから俺は違うんだよ。お前がこうやったらアザラシになっちゃう。なんで叩くんだよ俺は。もっと低くしてやんないと。何の話やってみろよ。いやこうだろ。いやなんでクリオネだろそれは。花じゃねえかお前、強いぞお前は。そんなんじゃないんですよ。豪邸でしょ。豪邸ですよ。どんな部屋数はどれぐらい欲しい？部屋数30は欲しいですよ。お城ですよ。窓2。窒息すんだそれは。2しかなかったらよ。トイレ10個。トイレ10個。うんこ2。汚ねえな。誰だ流してねえのそれ。お風呂5個。お風呂5個。うんこ1。汚ねえな。誰が風呂場でやってんのお前。アザラシだよ。なんで叩かれたんだ俺が。アザラシ決まってんだろお前。なんで俺が叩かれた。アザラシお前家でどこへ預けとくかって言ったら、お前風呂場しかねえからビチャビチャになっちゃうんだから。そうか、知らねえ。風呂場にアザラシ入れといたんだよ。しばらくして見に行ったらうんこしてたんだよこれ。なんで俺なんだよ。夢がねあるんですけども、いやそれにしてもね、僕トシさんのプライベートあんま知らないんですよね。この人喋ってくれないから。まあまあまあ、休みの日とこの間休みあったけど何やってたの。まあまあね、子供とドライブね。まあ赤ちゃんいますからそんな遠出はしないですけど。その前の休みは何やってたの。あの子供とねハイキング。まあ赤ちゃんいますから、まあ近所ですよ。その前は何やってた。子供とねディズニーランド。まあ赤ちゃんいますからそんな。その前は、その前の休み、あの子供と伊豆行ったの。うるせんだよ。うるせんだよさっきから子供子供ってよ。いやお前が聞いたから。漫才中に子供の話するなんか前代未聞だよ。いや結構いるよ。結構いるだろそれぐらい。せっかくの二人きりの時間なの。どこがだよ。お客さん見えてねえのかお前よこれ。子供子供子供。は？赤ちゃん赤ちゃん赤ちゃんって。タカちゃんも見ろよ。なんだよそれ。タカちゃんってなんだよそれよ。赤ん坊のことだよ。赤ん坊みたいに言ってんだねえよお前。なんだ高ん坊ってわけわかんねえな。お前変わったよ。は？10年前は子供の話なんかしなかったよ。いないからねまだ。するわけねえだろ。頭おかしいだろそれ。お前子供が生まれてからどんどん頭おかしくなって。おめえだよそんなの。お前に言われたかねえよんなの。何言ってんだよ。だってお前さ、え？子供との旅行の写真をスタッフさんに見せてるそうだな。おいや、まあいいじゃないですかね。その見したってね。だったら俺との旅行の写真も見せろよ。いやお前となんか行ったことないけどね旅行の。いつも行ってんだろ。温水さんとバスの旅。いやあれ番組だから俺は悔しいんだよ。何がだよ。昔はお前の中での俺の存在は大きかったのに子供が生まれてからどうだよ。何が。子供が1番俺が2番だよ。もっと下だよお前なんか。自己評価高いねお前随分下下お前はそんなの。子供の何がいいんだよ。いや子供の笑顔見てるだけでね癒されるじゃないですか。そういうだったら俺の笑顔も見てくれよ。危ねえじゃねえかお前。全然笑えてねえじゃねえかそれよ。ストレスってやつだよ。ああお前が俺を構ってくれないからストレスでこんな笑顔になっちまったのさ。なんか俺のせいだよそれよお前。子供なんか夜泣きとかうるせえんだろ。しょうがない子供なんだから夜泣きはするよそれは。俺の夜泣きは静かだぞ。おかしいだろお前。なんで夜泣きしてんだお前が。ストレスってやつだよ。またストレスか。お前が構ってくれないから夜寝る前になると涙がボロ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 こぼれるんだ。ストレスってやつだよ。なんでストレス、ストレス、なんでもストレスのせいにすんだお前は。ネタ飛んでんじゃねえよてめえ。興奮だよ。興奮じゃないだろお前は。テンポ興奮状態だよ。テンポよく来いよお前は。飛んでねえよ。飛んでだろうがお前は。飛んでねえよ。飛んでたよお前明らかに。飛んでねえ。すぐ来いじゃんお前は。お前ストレスってやつだよ。やかましいわ。何でもストレスのせいにすんなお前はよ。頭おかしいのかお前。俺のおむつも変えろよ。何を言い出してんだお前。お前子供のおむつ変えてんだろ。毎日変えてるわこっちは。俺のおむつも変えろよ。だから履いてねえじゃねえかおめえの。履くよ。はぁ。お前がおむつ変えてくれんなら俺履くよ。頭おかしいのかお前。その代わり漏らしたらすぐに変えてくれよ。お尻がかぶれちゃうから。デリケートだなお尻お前よ。臭そうな顔するな傷つくから。ナイーブだなお前よ。パパパパって呼ぶんじゃないお前。ゆっくりしろ。どうも。新年一発目の漫才やらせていただきます。はい、ありがとうございます。本当にありがたい話でございますけどね。
もう2017年ですよ。ありがとうございますね。2017年、私はもう今年の目標決めましたからね。どんな目標がありますか。今年はとにかくお金を貯めるっていうね。おお、いいじゃない。目標立てました。ああ、健二さん、お金貯めて何かしたいの。やっぱりね、僕は豪邸を建てたいんですよね。ああ、いいじゃない。豪邸建てたい。豪邸建っていろいろあるよな。まあありますけど、まあ庭付きね。まあまあ庭はね。プール付き。あ、プールもいるか、やっぱり。50メートルプールね。50メートルプールだったらなかなかすごいですよね、これね。深さかよ。そんな必要ねえだろ、50メートルもお前。直径1メートル。狭い、井戸じゃねえか、それお前。行って戻って終わりしか言ってなんだよ、お前。アザラシか、お前。直径1メートルとかこうやって上がってきたらアザラシじゃねえかよ。アザラシか、違うよ。お前がこうやったらアザラシになるじゃん。アザラシか、違うよ。お前がこうやったらアザラシになるじゃん。俺はもう行けえな。叩きすぎだろ、新年早々、お前。アザラシになっちゃうだろ、お前。アンドルがアザラシになってんだよ。分かった、映ってんじゃないよ。違う、そういうことじゃねえんだよ。豪邸の話よ。豪邸ですよ。部屋数はどんぐらい。部屋数30は欲しいですね。後ろですよ。窓2。窒息すんだよ、2しかなかったら窒息すんだよ、お前。トイレ10個。トイレ10個。うんこ2。汚ねえな。誰の流してないの、それ。お風呂5個。お風呂5個。うんこ1。汚ねえな。誰の風呂場でやってんの。アザラシ。なんで叩かれたの。アンドルが叩かれんだよ、お前、アザラシで。いいんだよ、そんなの。いいんだよ、じゃねえよ。豪邸建てたいということ言ってたんですよね。そういう意味があるということですね。次どんな漫才だっけ。次のネタいきますよ。ラジオじゃねえんだぞこれ、お前。次のネタいくんだよ。流れるようにやれよ、お前。まあ僕らね、公明党の2人でも家庭持ってますからね。まあ家庭持ってるんですけど、頑張ってるんですけどもね。結婚はいいよね。まあ結婚してよかったと思うよね。特にあの新婚時代ってのよかったですよ。新婚時代最高だったね。やっぱね、家で待っててくれてる人がいる。そうそうそう、これがね、テンション上がるんだよね、家でね。ただいまー。待ってたよ。誰だよ。誰だよ。いや、誰がそんな謎のおっさん待ってる家に帰んなきゃいけないんだよ。気持ち悪いだろ、お前。やだよ、お前。ただいまー。待ってた。すごいな、お前。さあ、行こう。誰だよ、お前。さあ、行こう。どこ行くんだ、俺。え、誰なんだよ。いや、その謎のおっさん待ってる家に帰んねえよ、だから。違う。トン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 、ただいまーみたいな、わかるだろ、お前。それで、そういう雰囲気よ。トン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 。ただいまー。お前じゃねえよ、だから。さあ、行こう。さあ、行こう。時間がないんだ。何が時間ねえんだ。説明は後だ。説明しろよ、お前。いや、なんで謎のさんが飯作ってるとこ帰んなきゃいけねえんだ、俺が。飯作ってんの、ね、なんだと思ってやってるの。お前がやつが真似しただけ。いや、違う、うん、奥さんがトントントンって帰った時に行くんだろ、お前。ただいまって分かった。ただいまー。しつこいな、お前。いや、何回やんだ、それ。何回同じボケやんだよ、お前よ。いやいや、みんな待ってる。みんな待ってないよ。もう次のボケ行けよ、お前は。次のボケ、うん、振りじゃないからな、お前な。本当に行けよ、もう、うん、もういいんだよ。分かった、うん。ただいまー。しつこいな、お前は。まだ言ってねえだろ。顔が無いんだよ、なすろ、もう。まだ言ってねえよ、お前。今の前のもんだったろ、今は。もうこの後はマスか出ない、マスか出ないよ、お前、これ。わかんねえよ、何が出ないだろ。何が出んだ、それ。やってみろ、お前。意味がわかんねえよ、お前。帰ってパッて出ちゃったよ、お前。家帰ってパッて言うのは嫁やだろ、お前、そんなもん、お前。いいから、奥さんやればいいな。トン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 。ただいまー。行ってきまーす。すれ違いだの、おい。いや、共働きとしてた。いきなり贅沢、奥さんいらない。違うだろ、お帰りなさい、ご飯にするだろ。あ、お帰りなさい、あなた、ご飯にする、それともおかずにする。どっちも出せよ、お前。ご飯かおかずっておかしいだろうが。違う、それってお風呂にするだろ。お風呂でご飯にする。アザラシか、お前。アザラシとてめえ、やめろ。叩きすぎだろ、てめえ。違うよ、もうお腹空いてんだよ、ご飯を。はい、お帰りたくん。質素だな、随分。疲れて帰って肉とか魚出してよ。え、お坊さんでそういうの食べていい。お坊さんじゃないですよ、私。お坊さんだと思ってやってた、うん、もういいわ、ご飯は、うん、夫婦新婚はお風呂。お風呂一緒に入る。一緒に入っちゃうの。そらそう、奥さん入ってるんで、バッサプライズで行っちゃうからね。ちょっとエッチだね。風呂入ってんな、こんなやガチャ来ちゃった。待ってたよ、お前。いいかい、いい加減にしろ。そこ座って。これね、こういうことしたの初めて。え、はい、初めてです。あ、そう。名前教えて、名前。鈴木です。鈴木、年齢はいくつに見えます。キャバクラか。なんで俺が働きねえんだよ。吸ってねえよ、吸った。いくつだ。 26.5 です。靴のサイズか、お前。なんだ、天狗って。舐めてんのか、お前。たくも、もういいよ、他にも取ったもんあんだろ、出せ。だが、おとなし出せよ。はい、うん。小麦粉ね、あとは、うん、水、うん、他、うん、バター。なんでこんなの取ったんだよ。パンが食べたかったんです。じゃあパン盗めよ、お前。材料盗めよってこともねえけども、今度からパン盗みます。やかましいよ、お前。あげよそ取んじゃないよ、お前は。なんでこんなことやったんだよ。つい試合感覚で。ゲーム感覚だろ、お前。試合感覚ってなんだよ、お前。万引きの全国大会でもあんのか。いや、あるわけないじゃないですか。分かってるよ、お前。なんだその小馬鹿にした言い方は。まあ、分かってんのか、まあ、反省してんのか。ああ、なんでこんなことやったって聞いてんだよ。そこにスーパーがあったからです。登山家か。
どんな教育受けてんだよ。親の顔が見てみたいわ。こんな顔です。うわーそっくり、すげー、目元なんかとやかましいわお前。なんでこんな持ってんだお前は。常にざけんじゃねえぞお前。反省してねえな全然。反省してます。嘘つけお前、見えねえんだよ反省してるようによ。全然見えねえよ。どこが反省してんだよお前。反省の色を見せろよ少しは。ったくよお前、いい加減にしろ。警察に電話するぞ。こっちのセリフだよお前。ダメだ、するっつってんだよ。あする、もうこれはする。 やめてください。うるさいよお前。ダメ、勘弁してください。ダメだよそんなもん。これで勘弁してください。うちの商品だよそれは。じゃあこれもつけますから。それも持ってんじゃねえかお前。何でお前が隠してんだ。ふざけんじゃねえやったく。ダメだこれ。やめてください。連絡しかないよ。反省してますから。反省してます。何言ってんだよお前。本当反省してんのか。はい、あったよ。じゃあ警察には連絡しねえけどな、親には言ってもらうぞな。母さん連絡しろ。あ、もしもし母さん、俺だよ。うん、あのさ、交通事故にあって500万振り込んで。俺詐欺かお前。てめえ何目の前に犯罪言ってんだこれ。デブテンしてなお前。母さん連絡しろって言ってんだろお前。実はなんだよ。母さんは3年前に60になったんだ。還暦か。還暦じゃねえかただの。もう警察だこれは。警察だ。その必要ありません。なんでだよ。なぜなら犯人はこの中にいます。お前だよ。ちょっとどんどん雨が強くなってくるじゃないですか先輩。本格的に嵐になってきやがったな。このままじゃどうしようもない。おい、こんなところに洞窟があるぞ。入ろう。どうした。入ろう。何もしないっすか。ホテルかお前。何くらったの気持ち悪いのお前は。いいから入るぞ。いやこれで少しはしのげるな。いやそれにしてもどんどん悪天候になってくるじゃないですか。えらいことになったな。だから無理だっつったんすよ。世界最高峰のチョコモナカに登るなんて。チョコランマだよ。チョコモナカって美味しそうだなお前。言ってんだよ。そんなこと言ってもしょうがない。まあとにかくな、今助け呼ばなきゃ。そうですね。よし、救助隊に SOS の連絡をしてくれ。わかりました。今からのろし上げます。昔かお前。時間かかるわこんなもんお前はよ。じゃあこれで必要ます。いや昔かて、虎がいて。おかしいだろ。じゃあハト飛ばします。いや昔かてお前。電車待ってて。いや全然飛ばねえじゃねえか。全然飛んでねえだろ。発生じゃねえかあれ。飛ばくねえだろ最初から。何をやってや。通信機を使え。通信機を。国語通学理科オール2です。通信簿かお前。誰がそんなお前の成績聞けっつったらこの野郎。お前違うだろうが。通信機だよ。通信機って何ですか。だからトランシーバーだろうが。ああ、ちょっと待ってください。お前は使えねえな。はい、これ。うわー、聞こっか。トランスフォーマーじゃねえかこれ。なんでこんな持ってきてんのお前。いや頂上ついたら遊ぼうと思って。子供かお前。こんなもんいらん。トランシーバー出せよ早くお前はよ。トランシーバーなんか持ってきてないっすよ。持ってきてねえのかよお前。はあ、何なんだ余計なもんばっかり持ってきて。全然肝心なもん持ってきてねえじゃねえかよお前。ホント遭難しまったよこれじゃ。そうなんすか。親父かお前。余計なこと言ってんじゃねえよ。何なんだお前はよ。ったく使えねえな。腹立ってきたら腹減ってきたよお前よ。ったく何か食うもん持ってねえのかお前。ありません。ったく何も持ってねえな。じゃあ何か寒さをしのぐもんねえのかよ。はい、ちょっと待ってください。カバンに入ってるのは何か出してくれよ。アロハと、うん、海パンと、うん、シュノーケル。ハワイかお前。もうバカンス気分だろてめえよ。何してんだよ。誰を見てんだそれで。ちゃんとまともなもん持ってこいよお前。ペナントと木刀とキーホルダー。修学旅行かお前。どこで買ったこのお土産。あるかお前登山途中に。あったくよ。なんだお前何も使えねえな。あったか。いやでも先輩、僕もめちゃめちゃ腹ペコなんすよ。あ、そういえば俺チョコレート余ったぞ。食うか。いや俺甘いのダメなんだ。わがままかお前。ここで好き嫌いはダメだろお前絶対に。なんだよ。あ、そういえば魔法瓶の中にコーヒーが余ったぞ。飲もう。いや俺エスプレッソしか飲んだ。わがままかってだから。飲めんやてね。なんだお前。もういいよ勝手にしろ。たくでもこの後どうなっちゃうんすかね。大丈夫だ、必ず助けが来る。来るわけないじゃないですか。なんでわかんだそんなこと。まだ気づかないんすか。何がだ。先輩ね、すげえ嫌われてるんですよ。嫌なこと言うんじゃねえよてめえ。誰が嫌われてんだこの野郎。今日だってねこれじゃんけんで負けてきたんですか。罰ゲームじゃねえかそんなもん。罰ゲームですよ。罰ゲームですねえよこの野郎。絶対来るに決まってんだろうがお前は。何言ってんだよ。あ、どうした。今日は13日の金曜日ですよね。ああ、確かそうだったな。これは不吉なことが起こるぞ。もう起きてるよお前。真っ只中だよ今よ。今これは分かるだろこの状況。まあでも雨に当たって体が冷えてきたな。はあ、おいお前まさか眠たいんじゃないだろうな。すいません、なんだか
急に眠気に襲われて。バカ野郎、お前こんなとこに寝たら凍えてるぞ。もう我慢できない。何言ってんだよ。布団引いてパジャマに着替えなきゃ。自宅かお前。がっつり寝ようとしてんじゃねえよお前。あでもな、いつもの枕じゃなきゃ寝れねえんだよ。枕だけかお前。枕もともねえよお前。気が持てよ気管を。大丈夫ですよ、本当に危なくなったらね、僕はおならをします。スカンクかお前は。何なんだお前は。全く気管持ってやれよ。あー参ったな。でもこのままじゃどんどん眠くなる一方です。そうだな、なんかいいアイデア。そうだ、歌を歌って大声を出して眠気を吹き飛ばしましょう。それはいいな。よし歌おう。年々コロリ。バカ野郎お前は。なんで子守歌歌っちゃうんだそこで。お前寝ちゃうだろうかそんなもん。なんかもうとにかく、まあ寝ちゃいけないように、まあとりあえず休まなきゃいけないな。そうですね、休むけど絶対寝ないようにお互い起こし合おう。わかりました。よし、はあ、はあ、寝た？大丈夫だ、起きてる。クラスで好きなやついる？修学旅行かお前。何なんだお前。3番目から言いやない。うるせえよお前、この状況楽しんでんじゃねえよてめえこの野郎。まずますます雨が強くなってるわ。これじゃ降りるに降りれないな。参ったな。先輩寒いっす。え？ここへ死にそうだ。困ったな。よし、しょうがない。ほら、いや、これを着ろ。いいですよ先輩。遠慮する。いやいいです。いいから着ろ。いやいいんです。俺のことは構わず。いいんですよ。なんでだ。オレンジ着るとデブに見えるから。おしゃれかお前。どうでもいい。いやですよ、しかもこれダセーし。ダセーとかいいんだよそんなもん。これどこのメーカーっすか。いい一流登山メーカーだこれはお前。なんすかこのセーター。カシミヤだぞお前。そんなどうでもいいだろうが。あーでもこのままうじうじしてても始まんない。え、俺助け呼んできますよ。何言ってんのおいバカ。無茶すんなおい。大丈夫かこんな嵐の中。先輩大丈夫ですよ、助かりました。え、本当か。助けが来ました。何だって猿犬キジが。桃太郎かおめえ。いぶらせねえだろそんなもん。これきびだんごか。誰がきびだんごかだってね。きびだんごじゃん。バカじゃねえぞこの野郎。きびだんごだろ。あ、雨が止んだぞ。よし、今のうちに降りるだけ降りよう。よし行くぞ。じゃあこっちから降りよう。な先輩急げ。なん俺無理です。は、先輩一人で降りてください。何言ってんだお前、ここまで来たら一緒に降りる。お前まさか怪我してんじゃねえだろうな。お前足怪我したろ。どこで怪我したんだ。洞窟に来る前からです。なんで早く言わねえんだそんなこと。しょうがねえな、乗れ。無理です先輩。いいから。大の大人を担いで下るなんて自殺行為だ。お前ほっといていけなくねえだろ。乗れ先輩。で、足は骨折か捻挫か。むくんでるんです。上司かてめえ。歩けそれぐらい。がお前パンパンで。パンパンでじゃねえだろうかこの野郎。これじゃヒールも履けない。なんでヒールアホってせえだこの野郎。お前あっ救助のヘリだ。近くに着地したぞ。よしこれで助かったぞ。なあ、あそこまで歩けるな。無理です。なんでだ、むくんだだけだろうかお前よ。僕はヘリには乗れません。なんでだよ。高いところが嫌いなんだ。わがままか。頑張ってるな。この調子だと志望校は合格間違いなしだな。それがなかなか進まないんだよ。え、どうしたんだ。やっぱりボイラー技師の勉強は難しいね。何の勉強してんだよ。お前何になりたいんだ。中学受験だろ、そのために頑張ってんだろうが。分かってるよな。まあ父さんにできることあったら何でも言ってくれ。父さん頑張っちゃうからな。父さんがあと500万積んでくれたら合格だよ。裏口入学か。焦るかそんなもの。何ってんだ。でもどうだ、勉強ははかどってるか。そんなわけないだろ。え、明日の献立のことで頭がいっぱいだよ。主婦かお前。冷蔵庫の残り物も片付けなきゃいけない。主婦かっつうんだから。そんなお前考えなくていいんだよ。あ、コロッケが半額になる時間だ。いや主婦かって言ったことないよ。コロッケなんか買いに行かせるか。まったく勉強の見通しの方が立ってるのかってことだよ。こんなこと言うのもなんだけど、はっきりと見えたよ。お、合格の道がはっきりと見えたか。向かいのマンションの OL は10時に着替えるんだ。覗きかお前。何見てんだお前はよ。違うだろうが、合格の見通しは立ったのかって言ってんだよ。俺自信がないよ。何を弱気なこと言ってんだ。この1年間一生懸命頑張ってきたんだろ。そりゃまあ恋にクラブ活動に頑張ったよ。勉強してねえじゃねえかお前。勉強してる。いや勉強じゃねえよお前は。何やってたんだよ。ったく、そんなことよりな、父さんがほらお前のためにお守りだから、これな持ってきなさい。そんなのいらないよ。んでだ。僕は縁起を担ぐタイプじゃないんだよ。そうか、じゃあ夜食作ってあげる。何がいい。カツ丼かカツカレー。思いっきり担いでんじゃねえか。思いっきり気にしてんじゃねえかそこら辺。カツという意味だよ。カツという意味分かってるよそんなことは。何を言ってんだ。お守りいるだろお前も。実はね、僕自分でお守りももらってきたんだよ。お、神社に行って。そうか、じゃあ2個もあれば絶対合格だな。だよ。どれどれ、安産祈願。バカ野郎お前。
いらないだろ今のお前には。こっちだけでいいんだよお前。何をしてるんだ、うん、ったく、とにかくな。じゃあ父さんが夜食作ってくるから何がいい。メニューをもらおうか。あるわけねえだろそんなもん。ごくごく簡単なもんしか作れんよ。何がいい。じゃああんきも。おっさんかお前。ちゃんじゃおっさんかつたこわさおっさんかって。じゃあ裸になってポーズとってデッサンか。何が何を決められても本当ないだろ様。もう飯作ってやらんからなお前には。ったく、なんだよその言い方。なんでやっぱりだよ。何がやっぱりだよ。驚かないで聞いてよ。なんで。父さんはね、父さんはね、僕の本当の父さんじゃないんだよ。そんな、なんでお前が知ってんだよそれ。逆だろっす。なんで俺記憶にねえんだそれ。何言ってんだお前バカな子ばっかり。お前はな父さんに言われた通り勉強だけしとけばいいんだお前は。いい加減にしてくれよ。なんだ。俺はね今まで一生懸命勉強してきたよ。優等生演じてきたんだよ。同級生が遊んでる時だってね一生懸命勉強だけやってきたよ。父さんが敷いたレールの上歩いてきたよ。だけどね夢を見つけたんだよ。その夢にね勉強なんか必要ないんだよ。その夢ってのは一体なんだ。医者だよ。勉強しろよ。10時だ。覗きはするな。暗い話題がねいろいろ多いなと思いましたけど、ね、まあ確かにね。だからそんな時こそね、うん、人と人の助け合いってのは大事だと思うんだよ。まあ確かにね。こういう人助けとかしてますか、あなた。そういうの全然やってません。やってねえだろうな。でもやりたいって気持ちはあるんですよ。気持ちはあるんだけどね、うん、どうやっていいか分かんない。いやまあ結構ありますよチャンスなんか。そう、例えば満員電車乗っててね、うん、おじいさんが乗ってきたら、うん、おじいさんにこう席を確保してどうぞこちら座ってくださいみたいな。あこれだけでも全然いいの。全然いい。じゃあできますよ。じゃあちょっとやってみましょう。うんうん。まあでも僕はバスの方が多いんだよ。俺よ。俺もやってんだよ。いつまで喋っ、俺じいさんで入ってきてんの、いつまで喋ってんだお前。何年漫才師やってんだお前。おじいさんすいません、今おじいさんじゃねえよ。今は年として怒ってんだよ。おじいさん、おじいさんじゃないと今は。俺は今年で怒ってんの。おじいさんで入ってくるから対応してって言ってんの。そういうことだ。頼むよ。なんで降りちゃうんだよ。ついたもん。いや、ついたってなんだから。いや、ついたのに残らなきゃいけないの。違う違う違う。お前が人助けしたいんだよ。降りちゃダメだよ。降りちゃダメ。俺一人でじいさんで何やってるんだよ、こっから。お前は対応してよ、そこは。ピシッ。ああ、どうぞどうぞ。いやいや、どうぞ。すいませんよ、もうどっちもじいさんじゃねえかよ。どっちもおじいさんじゃねえかよ。いや、いいだろ。お前が座っちゃってんじゃねえかよ、お前。おじいさん同士の助け合いみたいなのか。違う、今のお前でいいんだよ。俺はこのままでいいの。話しかけばおじいさんに早く、お前。おじいさんどこに行くの。ああ、巣鴨じゃ。マジで、俺も巣鴨行くとこだったんだよ。そうですか。あれ、おばあさんは ?3 年前に死んだんじゃ。マジでフリーなんだ、LINE 教えてよ。ナンパしてんのか、おい。おじいさんナンパしてんのか、降りてんじゃねえよ、急に。いやいや、気まずいだろ。気まずいじゃねえよ。ちょっとダメ、変われ。お前おじいさんやね。俺がこういう風にやるよっての、日本を見せて。ちょっと見せてよ。やってこい、ちょっと。あ、おじいさんが乗ってきた。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？兄さん。弟、いや、どういう展開だよ、急にドラマチック、降りてんじゃねえよ、じいさん。何ドラマチックな展開にしようとしてんの？行き別れた設定とかいらねえから。戻れ、もう。あ、おじいさんだ。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？わしが見えるのか？死んでんのかよ。幽霊見えちゃってるのか俺よ。降りてんじゃねえよいちいち。で幽霊なら悪魔にスーッと飛び抜けるわ。やらなくていいんだ今。別にやらなくていいっち。何の練習だ、どこで使うんだそれ。戻れもっかよお前。幽霊で戻んなおい。プシューで入ってこい。早く。あ、おじいさん、ロボットじゃねえかよ。パカボン。ビジンから見せる立つぞ。古いタイプだなお前は。もういいからもう話聞いてよ、おじいさん質問するから。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？ヘッドホンしてんのかい。何聞いてんだおじいさんがよ。おい、豚の鳴き声じゃん。本当に何聞いてんだおい。癒されるんだよ。いや、イルカとかだろ癒されるんだ。変なの聞かなくていいから話を聞け。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？イヤホンもしてんのかい。何聞いてんだ今度おい。嵐じゃん。嵐って若いの聞いてんだ随分おい。風の音が好きで。本当に嵐の音聞いてんの。癒されるんじゃ。癒されるかな、不安になるわあんな音聞いたら。話を聞けよおじいさん。おじいさんどちらまで行かれるんですか。ああ病院じゃよ。あ病院。どっかお体悪いんですか。いや孫の見舞いじゃ。あらお気の毒に。お孫さんおいくつなんですか。82。言ってんなおい。あんたいくつだよおい。156。いや化け物じゃねえか156ってよ。握力。あ握力か、うん、いやそれも化け物だけどね。右だけ。いや左どうなってんだおい。左は3。どういう鍛え方したんだそれ。何が面白いんだ。降りてんじゃねえよおい。なんで降りんだここでじいさん。このネタの終点じゃ。あれこのデパート初めて来たけど結構広いんだな。完全迷っちゃったな。あインフォメーションがある。すいません、あのちょっとお聞きしたいんですけど、090の23携帯番号じゃねえ。なんでナンパ見てになっちゃってんだよ。
簡単に押しすぎでしょあんたも。ほいで、いやいや場所を聞きたいんですけど。それでしたらそこの大通りをまっすぐ行って右に曲がるとお寺です。誰が坊さんだよ。いやお寺行きたいわけじゃないんですよ。売り場をねちょっと教えてほしいんですけど、ちょっといろいろなんか買わなきゃいけないんでね。あの家財道具なんちょっと人の話聞いてんすか。知らないおじさんと喋るなって言われてるんで。子供か。誰がおじさんだよ。売り場を教えてよちょっと。バリカンコーナー地下1階です。バリカンなんか言ってねえだろうねよ。何見た目で判断してんだよ。違う、ギフト売り、ギフト売り場、ギフト売り場知ってます。ギフト売り場、はいはい。あーお気遣いなく。お前にじゃねえよ別に。なんであんたに買ってやんねえ。いけない。じゃあ引っ越してね、いろいろご近所に配んなきゃいけないんですよ。だからそのギフトをね、いろいろちょっと買おうかな。それでしたら各売り場おかけしますのでまとめていってください。本当それ助かる、はい、ちょっとねいろいろ買わなきゃいけないんですよ、はい、あのベッドってどこに売ってます。セクハラですよ、いきなりベッドに誘うなんて。誘ってねえよ別に。買いたいのベッド。ベッドですか、はい。あとはね、あの家電はどこに売ってますかね。それでしたら一旦外に出ていただいて、向かいがビッグカメラとなっております。他の店教えないの。他の店教えてどうすんだよ。何やって。他はあと、あ、おもちゃ売り場って何階ですか。子供用ですか大人用ですか。子供用に決まってんだろ。何言ってんだお前。子供用、はい。何だお前。他はあとね、あ、スーツ欲しいんだ、あの紳士服売り場ってどこですか。あ、それでしたらきび団子くれたらお供します。桃太郎か。私の背中に乗ってください。浦島太郎かお前。その前に熊と相撲を取りましょう。金太郎勝つんだよ。何言ってんだお前。バカなお前。妻は博多真由子です。は博士太郎か。何がてめえ何客の頭叩いてんだこの野郎お前。ふざけんじゃねえぞお前。責任者やべってめえこの野郎お前。ってな、そんなことしたらちょっとトイレ行きたくなったわ。ちょっとトイレ教えて。どこ。あ、大ですか小ですか。なんでそんなこと一時聞かなきゃいけねえんだよお前。もしかして中。なんだ中ってよお前。トイレって中ってなんだそれ。教えろよ早く。 あちらになってます。あ、向こう、はい、うわやばい財布落としちゃったんですけど。え、あ、お財布売り場7階です。いやそういうことじゃねえよ。届け来てないですか。あ、お財布ですか。はい、こちらのお財布でしょうか。いやそれじゃないですね。じゃあこれですか。いやそれでもない。じゃあこれですか。マトリョーシカかお前。なんだ次々よ。これじゃない。それじゃないっすよ。あ、じゃあ届いてませんね。あと、はい、あの車のキーも一緒に落としちゃったんですけど届いてないですか。そちら届いておりますよ。本当、はい、よかった。おめでとうございます。 MVP か。なんだこれお前。こんなもんってあるかお前。もういいわ。一緒に来た友達に探してもらうからちょっと呼び出しかけてくれる。はい、かしこまりました。犬とキジと桃太郎さん、お友達がはぐれてる。誰が猿だよ。どうぞどうぞこちらになります。こちらですね。こちらの物件がね、あの、うちの不動産のおすすめ物件となっておりますから。なかなか立派な建物ですね。いやそうですよ、本当にお客様の条件すべて満たしておりますから。あ、本当ですか。はいはいはい、はい、じゃあの防犯なんか大丈夫ですか。あ、もうバッチリです。縦横のチャックを開けたらスッと中に入ります。テントを勝つんだよ。入られ放題じゃないそれ。差がありすぎますよちょっと。あ、一応鍵は2つついてますけどね。あ、26、それは安心ですね、はい、あとあの、窓も2枚重ねとなっておりまして二重差し、それは静かでいいね、はい、家賃の方も私と大家さんの両方から、うん、二重世紀バカ野郎お前。二重世紀そこいらねえんだよ。冗談ですよ。何すか冗談って、じゃあちょっと中入ってみましょうか。あ、入りましょう、ね、入りましょう、はいはいはい、ここね、なんか立派だな、はいはいはい、どうぞどうぞ。あ、はいはいはい、ほうほう、なるほど、なるほど、こうなってるわけですね、はい、あ、そういえばさ、今日泊まっていける彼女か。何言ってんだあんた。あ、大きめのスウェット出そうか。彼女かっつってんだ。明日朝早いけど気づかず。彼女かってうるせえな。なんでここあんたんちになっちゃってんの。まあまあ冗談ですか。冗談って何なんですか、気にしないでください。どうですか。あ、はいはい、でも意外に広いですね。天井は高くてね、筒抜けになってます。吹き抜けみたいに言うんじゃねえよ。どこに情報漏れんだよ。あとね、下の床ひっくり返すと忍者出てきますよ。昔かお前。何だよそんなもん。日当たりはもちろん、風当たりも抜群です。冗談じゃねえよ。生活しないよ風当たり強かったら。あ、そうですか。何言ってんすか、うん、まあまあまあ外見はいいけども、はいはいはい、これあれですか、作りは頑丈なんですか。はい、そこはもうがっちり頑丈に作っております。あ、そうなんですか。それだけは手を抜いておりません。へ、実は私には2人の兄がいたんですよ。はい、作りの手を抜いたばっかりに命を落とすことになってしまいました。え、藁と木の枝なんかで家を作ったばっかり。3匹の子豚かお前。3匹の子豚じゃねえかおめえよ。私末っ子です。知らねえよそんなもんお前。レンガだから安心でしたとか言ってる場合じゃねえだろてめえ。あとトイレの方ですね、和洋中から選べますけど。中ってなんだよそれよお前。中華ですよ。洋式でいいよ。洋式で。洋式でいいですか。あ、分かりました。キッチンは、キッチン、あ、キッチンはこちらなんですけどもね。おうおう、このグリルで魚焼いたりできますし。あ、いいねこれ。今ですとですね、おうおう、この小型のフライパンに万能包丁3つついてきます。通販勝つんだよ。何よそんなもんよ。
あと火を起こす際には下にですね板と棒があるんでそれで起こしてください。原始人か、クロマニヨン人か。誰が誰がクロマニヨン人だ、てめえこの野郎。ごめんなさい、冗談です。冗談じゃねえだろ、これ叩いたろって。冗談ですから、そんな冗談じゃねえだろうが。ほんで見てくださいよ、ほんでまあまあまあいいや、はいはい、こういうのは分かったけどさ、はいはい、この最寄り駅からどれぐらいかかるの。最寄り駅からですとです、電車で5分ぐらいですか、ね、バカかお前は。なんで駅まで電車で行っちゃうんだおめえよ。ああ、すり足で10分力士勝つんだお前。二人三脚で15分やらねえよそんなもん。30人31脚だと子供たちかお前。やってたんかそんなこと。結構早いんですよ。あれ早いんですよじゃねえよ。徒歩でどんぐらいっつってんの。徒歩で5分ぐらいですかね。ああそうなの。冗談です。冗談なのかよ。ロップ関係者が出してて、ああそうか。そうですよ。まあまあまあ、駅からも近いし、うん、どうしますか。決めちゃおうかな。あ、お目が高いですね、まあでもですね、あらかじめご了承いただきたいんですけども、うん、ごくまれになんですけどね、押し入れにね、全く知らない子供遊んでますけど無視してください。できるわけねえだろお前。おまけでねえかそんなもん。お前は階段ですよ。いや階段ですよじゃねえ。そこ冗談ですよって言ってくれよお前。冗談ですよ。冗談なんか、はいはいはい、あじゃあまあまあまあ、場所もいいし物件も気に入ったし、うん、はいはい、借りちゃおうかな。あ、借りますか。うん、困ったな。え、ちょっとね、貸せないんですよ。はあ、全部冗談だったんです。いい加減にしろ。そうし、ということでね、ザ・漫才ということで、嬉しいですね、頑張ってやっていかないといけないですけどもね。本当ですね、うんうんうん、いや変髪型だね。おめえだよ。なんで後ろ髪伸ばしてんだお前。どういうことだそれ。いやこれはちょっと家庭の事情でね。どんな事情だよ、後ろ髪伸ばなきゃいけない事情ってなんだ。家庭で理由はちょっと言えない。何があったって家庭で。いやまあまあいいんですけど、そんなことはね。それより僕痩せたと思いませんか。まあまあ痩せた、痩せたんですよ、ありがとうございます、3ヶ月で17キロ痩せました。17キロ、はい、どうやって痩せたんですか。これだ、うん、原因不明。来年何もやってない。やべえ、何もやってない。だからやべえっつってんだよ。でもね、痩せないと思ってたからちょうどよかった。ラッキーだった。いや痩せちゃってんだから。だって何も努力してないから。検査行こう一遍それ、違う、食事制限したんでしょあなた。炭水化物ちょっと減らしてね、まあ痩せたんですけどもね。いやいやいや、まあ、ありがとうございます。でもね、もう本当に1年終わりますよ。早いですね。ね、本当にもう来年だったら俺43ですよ。あ、ありがとうございます。何ですか。おめでとうも何もないでしょ。ねえ、ねえ、でもまあほんと43だ、まあおじさんになってきました、うん、本当にね。だからこの年になったらちょっとした物忘れなんか出てくるんですよね。物忘れ出てきました。だから、はい、道で人になっても顔は分かるし、うん、名前が出てこないみたいなのがあるんだ、うん、あるね実際に。あと顔全く分かんないんだけど名前だけポンって出てくる。ねえよ、うん、これもあるんだ。どういう状況だよ、うん、名前だけポンって出てくるってどういう状況だそれ。あと顔も名前も出てこない。他人だよそれ多分。俺は他人だもん、知るわけじゃないか。あと顔はおじさんなんだけど、うん、下半身馬。ケンタウルスだよ。それはあるんです。どこで会ったんだケンタウルスお前。あと顔は馬なんだけど、うん、下半身馬って。馬だよね。この化けて言う必要ねえじゃねえか。よくわかんない、ね。よくわかんねえじゃねえよ。物忘れよ。物忘れです。だからよくあるのが、昨日食べたもの急に聞かれても思い出せないみたいな。あれ結構できないんですよ。俺は食べ物はね、忘れないタイプ。本当に、うん、大丈夫だと思う。じゃあ、昨日の朝何食べた。朝はね、ビリヤニですね。はいはいはい。昼何食べたんだ。ケフテです。じゃあ夜は何食べた。ねじめっけチョロ。そこも知らねえな、お前。何食ってんの、美味しいんですよ。ややこしいものを食うなお前は。私はまだ物忘れしてませんか。物忘れかどうか分かんねえんだ、はい、なくってるか分かんねえんだから、まあまあまあ、いやそんなんじゃない。じゃあちょっと物忘れだから僕なんかったら、うん、同じ漫画2つ買ってたってことがあった。同じあれ、ね、あるの。だから買ってたの忘れてんじゃん、うん、で読んでて気づくね、あれこれ買ったなみたいなね、あるでしょうか。あるよ。漫画はないわ。ない、漫画ないけど同じ車2台と。ねえよそんなもん。運転してる気づく。なんで忘れてんだよ。右折で気づいてんじゃねえよ。季節タイミングで気づくってなんだよお前はよ。じゃあハンドルでけえなお前せ。トラック買ったろそれ。なんでトラックで右折しすぎだろお前それ。同じところぐるぐるぐる回ってるよ。買ったなじゃねえんだお前は。気づくんですよ。いや気づくじゃない、うん、そんじゃなくて2、3回行ったことある道なのに迷っちゃうみたいなね、うんうん、あ前行けたのにあれどうだった。それはないけどね、俺はたまにね自分の家帰れるというか、もっとやべえじゃんかそれ。あれ家帰、いやだからトラックを運転する右折で迷うんじゃないよお前は。いい方に家に着くから。いやそれはつかないよ。同じところぐるぐる回ってるだけなんだからお前。家に着くわけねえじゃねえか。違うそうじゃない。そうじゃない。だから、ね、お風呂入ろうと思って便座、うん、になってバーって行ったら、うん、お湯入れてなかったみたいな、ね、ああそういうのある。風邪ひいちゃう。俺もこの間コンビ行こうと思って全裸になって行った。最後待て待てよ。いや財布じゃねえよあれ。財布全部のことに気づいて全裸で運転をする。全裸で右折をする。どうなってんだハンドル。中入っちゃうフラフープ。フラフープみたいになってなっちゃうんだよ。なっちゃうんだよじゃねえよ。
毎回やったんじゃないか、最近なっちゃうね。何の話をしてる、物忘れ、物忘れ。僕なんかこの間もありました。何やった、爪切ろうと思って。爪あったっけ、あるよそんなの。買えばねえんだから、あるよ。爪切ろう、爪切りどこ、あ、寝室だと思って、寝室バーってついたら、何しに来たんだっけな。あれあるでしょ。いやお前鶏じゃねえんだから、お前それは鶏ってな、鶏じゃねえか、こうやってって。いやこんなことはやってねえよ、言ってたのお前。こうやって言ってる鶏だけど、こんなことはやってねえ。ありますね、部屋ついて何しに来たんですか。いやそれはないよ、まだまだない、それ俺はないですよね。普通そんなないよ。ないない、やだよ。なんでねえ、やだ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 よ、なに、やだ、絶対やだよ、そんなわけない。ねえ、俺何しに来た、忘れちゃってんだよ。いや、やんなくていいんだよ、やんなくていいよ。やったことねえだろ、そんなこと。いやちょっとね、緊張しちゃって。いや嘘つけえ、お前。すいません、なんか下手くそな受け方しやがって、お前は。すいません、余計なことしてないよ、本当はね。まあまあ、でもこの2020年もね、もう残すところあとわずかでね。そうですね、早くも終わってしまいますけども。まあでもなんか今年はちょっと暗い話題がね、いろいろ多いなと思いましたけどね。確かにね、だからそんな時こそね、人と人の助け合いっていうのは大事だと思うんですよ。まあ確かにね、こういう人助けとかしてますか、あなた。そういうの全然やってません。やってねえだろうな、お前。でもやりたいって気持ちはあるんですよ。気持ちはあるんだけどね、どうやっていいか分かんない。いやまあ結構ありますよ、チャンスなんか。そう、例えば満員電車乗っててね、おじいさんが乗ってきたら、おじいさんにこう席を確保して、どうぞこちら座ってくださいみたいな。これだけでも、それでもいいの？全然いい。じゃあできますよ。じゃあじゃあ社長ってやってみましょう。まあでも僕はバスの方が多いんだよ。俺よ。俺もやってんだよ。いつまで喋っ、俺じいさんで入ってきてんの、いつまで喋ってんだお前。何年漫才師やってんだお前。おじいさんすいません。今おじいさんじゃねえよ。今は年として怒ってんだよ。おじいさん、おじいさんじゃないって今は。俺は今年で怒ってんの。おじいさんで入ってくるから対応してって言ってんの。そういうこと。頼むよ。なんで降りちゃうんだよ。ついたんだよ。いや違う、ついたって。なんだから、ついたのに残らなきゃいけないの。違う違う、お前が人助けしたいんだよ。降りちゃダメだよ。俺一人でじいさんで何やったらいいんだよ、こっから。お前は対応してよ、そこは。ああ、どうぞどうぞ。いやいや、どうぞ。すいませんよ。どっちもじいさんじゃねえかよ。どっちもおじいさんじゃねえかよ。いやいや、いいだろ。お前が座っちゃってんじゃねえかよ、おじいさん同士の助け合いみたいな。違う、今のお前でいいんだ。俺はこのままでいいの。話しかけろ、おじいさんに。早く、お前。おじいさん、どこに行くの。巣鴨じゃ。マジで、俺も巣鴨行くとこだったんだよ。そうですか。あれ、おばあさんは3年前に死んだんじゃ。マジでフリーなんだ。 LINE 教えてよ。ナンパしてんのか、おい。おじいさんナンパしてんのか。降りてんじゃねえよ、急に。いやいや、気まずいだろ。気まずいじゃねえよ。ちょっと、あの、変われ。お前おじいさんやね。俺がこういう風にやるよってのは、日本を見せるから。ちょっと見せてよ、じゃあ。やってこい、ちょっと。あ、おじいさんが乗ってきた。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？兄さん。弟、いや、どういう展開だよ、これ。急にドラマチック。降りてんじゃねえよ、じいさん。何ドラマチックな展開にしようとしてんの？行き別れた設定とかいらねえから。戻れ、もう一回。あ、おじいさんだ。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？わしが見えるのか？死んでんのかよ。幽霊見えちゃってるのか、俺よ。降りてんじゃねえよ、いちいち。で、幽霊なら開く前にスーッと飛び抜けろ。やらなくていいんだ、今。別にやらなくていいっち。何の練習だ、どこで使うんだ、それ。戻れ、もっかい、お前。幽霊で戻んな、おい。プシューで入ってこい。早く。あ、おじいさん、ロボットじゃねえかよ。ウィウィパカボン。肘から見せる立つな、お前。古いタイプだな、お前は。もういいから、もう話聞いてよ、おじいさん。質問するから。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？ヘッドホンしてんのかい。何聞いてんだ、おじいさんがよ、おい。豚の鳴き声じゃん。本当に何聞いてんだ、おい。癒されるんじゃん。いや、イルカとかだろ、癒されるんだ。変なの聞かなくていいから話を聞け。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？どちらまで行かれるんですか？イヤホンもしてんのかい。何聞いてんだ、今度、おい。嵐じゃん。嵐って若いの聞いてんだ、随分、おい。風の音が好きで。本当に嵐の音聞いてんの？癒されるんじゃん。癒されるかな、不安になるわ、あんな音聞いてたら。話を聞けよ、おじいさん。おじいさん、どちらまで行かれるんですか？病院じゃよ。あ、病院。どっかお体悪いんですか？いや、孫の見舞いじゃ。あら、お気の毒に。お孫さん、おいくつなんですか？ 82。言ってんな、おい。あんた、いくつだよ、おい。156。いや、化け物じゃねえか、156ってよ。握力。あ、握力か。いや、それも化け物だけどね。右だけ。いや、じゃ左どうなってんだ、おい。左は3。どういう鍛え方したんだ、それ。何が面白いんだ。降りてんじゃねえよ、おい。なんで降りんだ、ここで、じいさん。このネタの終点じゃ。
おお高弘、今日も遅くまで頑張ってるな。この調子だと志望校は合格間違いなしだな。それがなかなか進まないんだよ。え、どうしたんだ。やっぱりボイラー技師の勉強は難しいね。何の勉強してんだよ。お前何になりたいんだ。中学受験だろ、そのために頑張ってんだろうが。分かってるよな。まあ父さんにできることあったら何でも言ってくれ。父さん頑張っちゃうからな。父さんがあと500万積んでくれたら合格だよ。裏口入学か。焦るか、そんなもの。何言ってんだ。でもどうだ、勉強ははかどってるか。そんなわけないだろ。え、明日の献立のことで頭がいっぱいだよ。知ってんか。冷蔵庫の残り物も片付けなきゃいけない。主婦かって言うんだから。そんなお前考えなくていいんだよ。あ、コロッケが半額になる時間だ。いや主婦かって言ったことないよ。コロッケなんか買いに行かせるか、まったく。勉強の見通しの方が立ってるのかってことだよ。こんなこと言うのもなんだけど、はっきりと見えたよ。お、合格の道がはっきりと見えたか。向かいのマンションのOLは10時に着替えるんだ。覗きか、お前。何見てんだ、お前はよ。違うだろうが、合格の見通しは立ったのかって言ってんだよ。俺、自信がないよ。何を弱気なこと言ってんだ。この1年間一生懸命頑張ってきたんだろ。そりゃまあ、恋にクラブ活動に頑張ったよ。勉強してねえじゃねえか、お前。勉強してる。いや、勉強じゃねえよ、お前は。何やってたんだよ、ったく。そんなことよりな、父さんがほら、お前のためにお守りだから、これな、持ってきなさい。そんなのいらないよ。なんでだ。僕は縁起を担ぐタイプじゃないんだよ。そうか、じゃあ夜食作ってあげる。何がいい。カツ丼かカツカレー。思いっきり担いでんじゃねえか。思いっきり気にしてんじゃねえか、そこらへん。勝つという意味だよ。勝つという意味分かってるよ、そんなことは。何を言ってんだ、お守りいるだろ、お前も。実はね、僕自分でお守りももらってきたんだよ。お、そうか。じゃあ2個もあれば絶対合格だな。どれどれ、暗算祈願。バカ野郎、お前。いらないだろ、今のお前には。こっちだけでいいんだよ、お前。何をしてるんだ、ったく。とにかくな、じゃあ父さんが夜食作ってくるから。何がいい？メニューをもらおうか。あるわけねえだろ、そんなもん。ごくごく簡単なもんしか作れんよ。何がいい？じゃあ、あん肝。おっさんか、お前。ちゃんじゃ。おっさんかって。タコワサ。おっさんかって。じゃあ、裸になってポーズ取って。デッサンか。何が？何を聞くだろ、そんなないだろ、さま。もう飯作ってやらんからな、お前には。たく。なんだよ、その言い方。ほんで、やっぱりだよ。何がやっぱりだよ。驚かないで聞いてよ。なんで？父さんはね、父さんはね、僕の本当の父さんじゃないんだよ。そんな、なんでお前が知ってんだよ、お前。逆だろ、普通。なんで俺記憶にねえんだ、それ。何を言ってんだ、お前、バカな子ばっかり。お前はな、父さんに言われた通り、勉強だけしとけばいいんだ、お前は。いい加減にしてくれよ。なんだ。俺はね、今まで、一生懸命勉強してきたよ。優等生演じてきたんだよ。同級生が遊んでる時だってね、一生懸命勉強だけやってきたよ。父さんが敷いたレールの上を歩いてきたよ。だけどね、夢を見つけたんだよ。その夢にね、勉強なんか必要ないんだよ。その夢ってのは一体何だ。医者だよ。勉強しろよ、じゃあよ。何言ってんだよ、お前。あ、ジュースだ。覗きをするな。どうも、高田さんです。よろしくお願いします。白鶴。というわけでね、何ですか急に、何ですか急に。いやいや、そういうあの若手芸人ですからね、そういうのやっていかなきゃダメなんですよ、やっぱ僕らみたいなね。元気は必要ですけどね。そう、元気必要ですか、でも、あの売れたら何でも変わってきますからね。そう、変わってきますよ、やっぱり。ファンの数もすごいですよ。あ、多いんだろうね、もう出待ちとかされちゃってね。そうそう、プレゼントとかももらってください。はい、もらいたいですね。お疲れ様でした。いや、今日のライブ疲れたな。タカさん、はい、プレゼント受け取ってください。どうもありがとう。開けてもいい？はい。パカ。わー、これ欲しかったんだ、ザリガニのハサミ。なんでだよ、お前。なんでザリガニのハサミだけ渡してんだよ、気持ち悪い。お前、んそんなもん渡すか。女の子のファンですからね、うん、の可愛らしいこのイチゴのブローチとか。ダサイチゴのブローチ。まずよね。ダサ。お前、イモいな。いや、ダセ。イモいって、ダサいことをイモいって。ダセ、そんなの言われたら、マイッチング。ダサ。マイッチング。本世紀初めて聞いたよ、お前。ていうかさ、最近の若い子、わかりる？ダセ！わかりる、わかるにリールってわかりる。しまった、ガーン。ダセ！ガーンって久々聞いた。あちゃー。あちゃーって。とほほ。とほほって。だって、親父でも言わない。黙れよ！中指立てた。ダセー、こいつ。お前、ほんと腹立つ。何こいつ。やんのか、これ、かかってこい、これ。何中 T シャツ着てんの、これ。ジャパンサーで、ジャパンサー。ダセー！お前、何恥ずかしいから、隠せ、隠せ。これは北海道のオシャレ泥棒。いや、違う違う、オシャレ泥棒じゃないよ、お前。この隠せ、隠せ、お前。なんすか、なんすかじゃねえ。こんなのつって切られるよ、お前は。切られませんよ、そんなね。あの、切られるやつっていうのはね、だいたいあの、ちっちゃい頃から切られてるじゃないですか。そうすか。小学校の時見ませんでした、あの、優等生ずらした女子ね。嫌みったらしいやつ。いたいたいた、なんか。今から帰りの会を始めます。憎たらしい言い方するんですよね、なんかね。まずは係からです。係から何かありませんか。ものすごい見ますからね、これ。誰も手挙げてねえのに。ものすごい憎たらしい顔してね。はい。結局自分が言いますからね、これ。刑事係に言いたいんですけど、
今日掲示物が剥がれていたのを全部私が直しました。いちいちこれ自慢しますからね。掲示係の人は手を挙げてください。今度からきちんとしてください。はい、はい、体育委員に言いたいんですけど、5ヶ月後に迫った球技大会のメンバーをまだ決めないんですか。いや早いだろ、5ヶ月もあんだぞお前。早めに決めた方がいいと思います。だからって早すぎんだろ。体育委員の人は手を挙げてください。はい、 いやお前かよそれ。お前何やってんだよ一人で。自分自身に喝を入れてみました。いや知らないよそんなの。この喝は球技大会に喝という意味も含まれています。知らねえよそんな影に隠れた意味とか。トシ君、意見があるなら手を挙げてから言ってください。あります。はい。聞こえません。聞こえませんってなんだよ。聞く耳も落ちません。いや持てよ聞く耳やよお前。そんなもん当ててくれよ早く。次はみんなからです。みんなから何かありませんか。はい、今日の宿題をトシ君が佐藤さんの前写ししていました。そういうのはやめてください。ずるいと思います。納得できません。明日からちゃんとしてきてください。いちいち言うなよな、そういうの。あと、後藤くんはつむじが2つあります。いや、関係ねえじゃねえか、そんなもん。こことここにあります。だからなんだよ、ここにないのはおかしいと思います。おかしいって言われたって。やめてください。やめれないから、ずるいと思います。ずるくはない。納得できません。納得してあげて、それは。明日からちゃんとしてきてください。いや、どうすんだ、明日からつむじの位置変えろって、お前、そんなもん、お前。あと、スカートを履いてると、トシ君がいやらしい目で見てくるのでやめてください。はぁ、はいはい。それは自意識過剰なんじゃないですか。そう言いながら胸元を見ないでください。見てねえよ、そんなもん、お前。っていうか、大体、タカ子さんは自分の顔を鏡で見たことあるんですか？どういう意味ですか？だから、おめえみたいなメガネポンチ覗かねえっつってんだ。メガネポンチって言いますけどね、私のメガネ外したとこ見たことあるんですか？別に見たくありません。だったら、とくとご覧あれ！見たくないっつってんだから。いや、細い目だな、おい。細、なんでそんな、ふわふわとかちっちゃい子で言ってるし、お前。こういうことです。どういうことだよ、それ。他に何かありませんか？ねえよ、早く終われよ、お前。あと、まだ言ってなかったんですけど、私明日で転校します。みんなから嫌われてるの分かっていたけど、みんなのこと一生忘れません。お世話になりました。他にありませんか？なければ、はい、トシ君、タカ子さん転校するって本当ですか？いや嘘なのそれ。おいなんでそんな嘘つくのお前。すごい信じたよ俺。本当です。本当だろ。確かにクラスのみんなは口うるさいやつだとか思ってたけど、みんな応援してるんで、向こうの学校行っても頑張れよな。聞こえません。い聞いとけよお前。もういいわ。どうもどうも、よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。ね、はい、ということでございましてね、爆笑ヒットパレード、ね、トップを飾らせていただきます、ね、トップバッターですから頑張ってやっていきましょう。本当、2014になりましたけども、始まりました2014が、昨年はどんな年でしたか？いい年でしたよ。先ほども言ってもらいました。先ほども言っていただきましたよね、子供生まれましたから、2人とも。そうですね、我々2人ありがとうございます。ねえ、よかったですよ、本当に、ね、すごいですよ、うちの子はね、もう4ヶ月で喋りましたからね。嘘つけよ、お前。ほんと、しかもね、パパとかママとか簡単な言葉じゃないよ。なんだよ、お世話になりました。言うわけねえだろ。ほんとなんです、これ嫁も言ってたから。いや、そんなこと言うんだったら、嫁も見てたんだ。いやいや、そんな言うんだったら、うちだって2ヶ月で首が座ったからね。うちだってね、1ヶ月で肝が座ったの。やだよそんなの。肝座った赤ちゃんってなんだよ。2ヶ月で目が座った。怖えよお前、目が座った赤ちゃんってよ。3ヶ月で入院。体調悪かったんだろ。じっとしてたって体調悪かったんだろそれよお前。4ヶ月目で退院ですよ。1ヶ月も入院したのか、お前は。その時にお世話になりましたって。いや、そのタイミングで言ったんかよ、ね、そのタイミングで言ったんか。病院側にお礼したんかよ、嘘つけよお前は。本当のような嘘の話なんですよ、ね、嘘なんじゃなきゃ結局よお前。時間を返せよお前、バカ。でもね、可愛いですよ。子育て大変大変って言われましたけど ね、めちゃくちゃ可愛い。全然大変じゃないね。まあ今はね、もうよちよちやってるだけですけどもね、うん、そのうちもう小学生とかがあったら大変だよ、うん、何が？だから子供同士で喧嘩して、うん、で相手方を怪我なんかさせちゃったら、これあそれあるだろうね。向こうのうちにね、親だから、うん、謝りに行かないといけないよお前。いや、それぐらいできますよ。できる？我が子のためやったらいくらでもちょっとやってみよう、はい、うん、ピンポーン。はい、どうぞ。こちら、失礼します。あ、どうも。この度はちょっと、いやね、本当に申し訳ない。まあまあまあ、分かるんですけど、子供がね、うん、やったこととはいえね、うん、うん、そのどうかしました？なんか臭いですね、この。失礼だろ。どういうことだよそれよ、お前よ。豚でも飼って、豚なんか飼ってねえよお前。相当臭いだぞそれ。お前誰が豚の匂いだこの野郎。お前はそうですか。謝りに来て人んち臭いってどういうことなんだ。申し訳ございません、本当に。うちの息子は、あんたのところの息子さんね、蹴られて泣いてんだよ、蹴られて。蹴られた？そうだよ。何かの間違いじゃないんですか？あざもあるよ、ちゃんと。あったく本当に蹴ったんですか？蹴りましたよ。いつも言って聞かせるんですよ。本当かね。喧嘩の時はまず目をついてからタックルに蹴った。どんな教育してんだよ。格闘マシーン育ててんのか、おめんとかよ。蹴ったんですか？そうですよ。しかも蹴った後にね、はい、あの大好きなポケモンのカード取られたって泣いてますよ。申し訳ございません。ったく。うちの息子はね、ポケモンのことになると、周りが見えなくなるんですよ。こうなってしまう。ちゃんとしつけした方がいいんじゃないですか？もう帰って
でボコボコにしてやりますよ。やりすぎだよ、それ。いや、それはそれぐらいやらないとダメなんです。それぐらいやらないとダメなんです。子供に手は出していきます。子供ってもね、うちの息子も32ですよ。おっさんじゃねえか、お前。いや、もう32のおっさんかよ、お前。何ポケモンカード取ってんだよ、お前。金太郎買うもんじゃねえか、お前。いや、ポケモンはね、大人でも楽しめる。いや、分かってるよ、そういうことじゃねえ。子供から取んなっつってんだよ、お前よ。どうすんだよ、お前、ったく。本当に、これ、つまらねえもんね。いや、そういうつもりって言ってんじゃねえ。いや、本当、こっちの気が収まらないんで。なんだよ、お前、全然喋れてねえな、ったく。収まりませんので。あ、こっちの気が収まります。何なんすか、これ。スーパーファミコンです。いらねえよ、お前。明らかに使わなくなったもんじゃねえ、これよ、お前。じゃあ、これ、お口直るかどうか分かんない。いや、私、お酒は飲まないんですよ。脳先です。いらねえ、つって。いや、生きてんのかよ、バカ、話すな。人んちに脳先、お前、話すな、バカ、お前は。もう、これちょっと手持ちが少ないんですけど、いや一番おかしいでしょこれ。裸で現金っておかしくないですかこれ。嫁の髪の毛です。気持ち悪いよ、何持ってきてんだお前。いや乗っけんなよ人の頭に。乗っけんじゃねえよお前、こんな何してんだお前。むちゃくちゃかお前。一個も謝罪できてねえぞ。そんなんでお前よくできるなんて言うなお前。じゃあちょっとやってよ。俺がやるわお前。俺が大人の対応見してやるお前。ピンポーン。はい、すいません、ミラの父親でございます。この度はうちの息子が大変申し訳ございません。いやいや、いいんですよ、子供同士のやることで。いやいや、そういうわけにはいきませんので、息子さんにちょっと会わせてください。僕ですけど。お前かよ、お前。しっかりしてんな、お前。いくつだ、おい。32です。30のおっさんかねえか、お前。ポケモンのさっきのやつか、お前。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。お客さん、お客さん、終点ですよ、来てください、お客さん。終点ですよ。え、終点ですよ。え、もう日曜の夕方。焦点じゃねえよ。終点ですよ。終点着きました。はい、じゃあ終点に着いたことを祝して乾杯。なんでですか。飲んで飲んで。そうはな、いや、そうはいいから。なんで飲まなきゃいけないんですか。あんたどれの中だろう。どんな中ですか。初対面じゃないですか、私たちは。遠慮すんなって。酒臭いぞ。水臭いでしょ。酒臭いのお客さんじゃないですか。飲んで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 死んじゃうよ。何飲ませんすか、育毛剤なんて。飲んでいいんだよ。何言ってんすか、もう他のお客さんも降りたんで、もう最後はお客さん、だから寝ないでください、ちょっとお客さん。寝ない、お客さん起きてください。あ、すいません、チェックでお願いします。居酒屋か。領収書はね。居酒屋かってだから。あれ、下駄箱の鍵がね。居酒屋かって。下駄箱なんかないですよ。あとちょっとだよ。あと一息乗ったら帰るからさ。あと一杯飲んだら帰るみたいに言わないでくださいよ。よし、今日は朝まで乗るぞ。居酒屋かって。朝まで飲むぞみたいに言わないでくださいよ、まったく。何言ってるんですか、じゃないですよ。大丈夫ですか、もう。お、ちょっと、やめて、勘弁してくださいよ、ここは。できちゃったみたい。おめでたか。できなくないでしょ。何言ってんすか。え、蹴った。おめでたかって。何も蹴らないでしょうが、降りてくださいよ。え、降ろせって、ひどい。いやいや、言ってないですよ。降ろせって言ってないですよ。降りろって言ったんですよ。ひどい、絶対言わないです。いやいや、言ってないから。これ、うん、いや、ちょっとちょっと気持ち悪い。大丈夫ですか、あんたの顔。殺すぞ。気持ち悪いだったく。気持ち悪い。お客さん相当飲んでるでしょ。飲んでないですよ。飲んでますよ。飲んでないですって、本当に。飲んでますって。今回勘弁してください。もう点数がないんですよ。飲酒検問か。あんの点数なんかないですよ。おまわりさんじゃないの。違いますよ。コスプレか。いや違うよ。いや何がコスプレじゃねえか。いやあんたが勝手に鍵らしいな、ま、勝手に勘違いしてるだけだろうがよ。何がコスプレ。うるせえや、この野郎。何なんすかその態度。うるせえんだよお前、この野郎。何すか。俺はね、嫁子供のためにね、一生懸命やってきたんだよ。いやそれは分かりますけど、ね、それはつきしょう。いまだに嫁もできやしねえよ。独身じゃねえか。何すか嫁子供って。何言ってるんですか。何がおかしいんですか、ちょっと。なんか楽しくなってきたね。知らないぞ、もう。ゲームやろ、ゲーム。やらない。山手線ゲーム、イエーイ。山手線の駅の名前、品川。新宿。渋谷。新橋。あんた強いね。車掌だよ。負けられないでしょうか。もう何言ってるんですか、ちょっともう本当降りてもらわなきゃね、こうなったら鉄道警察呼ばなきゃいけないですよ。警察、はい、実はねこういうもんなんだよ。定期じゃねえか、ただの。何が実はねだよ。こっちも遊びじゃないんでね、暇じゃないんですよ、もう本当に。頼むよ、聞いてくれ、最後だから、最後に聞いてくれよ、はい、本当最後ですよ、これ聞いたら帰ってくださいよ。何ですか。俺は会社のために今まで一生懸命頑張ってきたんだよ。それなのに課長はよ、お前は会社のお荷物だってよ。俺は貨物列車か。何が。いやいや、なんで俺が叩かれんの、急に。急に急降下。いや何がだよ、だからよ。ああ、急降下。何がって全然わかんない。結婚してください。急婚か。いい加減にしろ、お前。なんで俺がベジベジ叩かれんだよ、さっから。リンゴが10個あります。猫がやってきてリンゴを1個加えていきました。
さあ、リンゴは何個？9個か。11個だ。なんでだよ。猫が1匹やってきてリンゴ1個加えてった、追加してったって。あ、なるほど。加えたっていうのは足してったってことか。どうでもいいよ。それにしてもあいつ遅えな。たかが近所に電話行くのにどんなにかかってんだあいつ。すいません。お前ね、すいません、遅いよお前。すいません、何やってたんだよ。いや、なかなかタクシー捕まんなくて。何タクシー使ってんだよお前。何タクシー使ってんだよ。出前なんか自転車で行けバカ野郎。すいませんでした、エグゼクティブマネージャー。誰がエグゼクティブマネージャーだ。バカかお前、寿司屋なんだから大将だろ。裸の誰が山下清だ。誰が山下清だお前は。だっておにぎり握ってるじゃん。おにぎりじゃねえよお前。おにぎりじゃないですか。寿司握ってんだろ。寿司ですかそれ。お前寿司職人になりてんだろお前。しっかりしろやったけよお前。それより大将、なんだよ、そろそろ俺にも寿司握らせてくださいよ。何言ってんだお前、10年早いよ。おめえはな、寿司握る前に覚えなきゃいけないこと山ほどあんだろうが。全部覚えましたよ。ほう言うじゃねえかお前。本当に覚えたんだな。覚えてます。ああ、じゃあ俺が今からいろいろ試してやっから。はい。じゃあまずこれ包丁研げな、はい、包丁ってのはこれ職人の命だから、ちょっと研いでみろ。わかりました。今日は生きのいい若いのが入ってた。鬼ババかお前。ヒッヒッヒじゃねえよお前。何してんだよ、怖えんだよおめえよ。全然できてねえじゃねえか。もういいや。よーじゃあシャリだ、シャリ。シャリってのはな、寿司の基本だからな、これがうまくなきゃもう全然話になんねえから。よし、ちょっとお前シャリ握ってみろ。握れんだな。ちょっと変わられて取ってきます。シャリじゃねえよお前。シャリ握ってどうしようってんだてめえ、この野郎。泥団子でも作んのか。違うだろうがお前。もういいよ、俺がやるから見とけよお前。こうやってやっつって、おっおっおっ、こんなもんだお前。軽く握るんだ、強く握っちゃダメなんだ。シャリってのはな、軽くですね。軽く、わかりました。ちょっと握ってみろ、はい、よっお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 っ、握りっぺじゃねえよお前。せえだよおめえ。軽くにやりますよ。軽くやったってなんだてめえ。匂い軽くしました。匂い軽くってわけだろ、言ってんじゃねえよおめえは。寿司を握れっつってんだよお前。まずおいなりさん握ってみろ。はい。おっ、何やってんだてめえ。誰のおいなりさん握ってんだてめえ。え、ちっちゃかったですよ。やがしやこれ。二人前あるねそんなもんは。二人前お前、やがしやお前。余計なこと言ってんじゃねえよお前。お稲荷さんを握れっつってんだろ。俺はね、お稲荷なんか握りたくないんですよ。なんだと。やっぱね、主役の魚さばきたいんですよ。おお、言うじゃねえかお前。口だけは言っちまいだな。おい、じゃあそこの魚さばいてみろお前。いやー、ぬるぬるしてる。女子か。あー、ちょっと動いた。女子かっつってんだ。水仕事で手が荒れちゃう。女子かってお前、やる気あんのかお前。早くさばけやそれ。俺はね、こんな魚さばきたくないんですよ。なんだと。やっぱ旬のネタさばきたいんですよ。旬のネタ、マグロなんだ、マグロな。マグロは切れません。なんでだよ。拙者の刀は人を切るためにある。侍か。人の体ではなく心を切るんだ。侍か。死ねえ。侍か。危ねえなてめえ。殺す気か。何なりか。殺す気かお前。何言ってんだお前。今言ったじゃん。俺はこのタイミングで殺す気かって言わなきゃいけねえんだお前や。あきゃあかんでも言ってんじゃろ。もう全然ダメだお前。お前なんか寿司握ってもお前話になんねえから。まずな、接客から覚える、接客。はい。お客さんあってのもんだから我々はな、はい、よし、じゃあな、あの寿司握るときはな、変を待ち、これが一番大事だからな。なるほど。ここをポイントバシッと言うのがかっこいいから。分かりました。はい。俺客やるからちょっとお前やってみろ。はい、うん、よいしょい。じゃあね大将、アジ握って、へい、へいハマチ。お待ちだよお前。アジ握っててハマチでややこしいだろうがお前これ。お前なんか握るの話になんねえお前。もうダメだ、出前行ってこいお前。出前、まず出前しかできねえんだお前は。はい。急いでこいよお前。はい。タクシー使うなよ。なやろあいつ、想像以上に何もできねえなあいつだけは。やったく、はあ、さあ行ってきました。ずいぶん早いな今度は。なんかお前に怒ったら腹減ってきたな。飯でもしようか。いや俺はいいっす。お前出前食ったろ。はい。クビだ。そしてこの初登場から1年後に反響を呼んだタカトシの強烈コント。おー、来てくれたのか。なんかすまねえな、わざわざ見舞い来てもらって。いや師匠がね、退屈してんじゃないかなと思って本持ってきたんですよ。おお、気が利くじゃねえか。どんな本だよ。ホットペッパーです。 OL か。ただで配ってるやつじゃねえかこれ。いやでもほら、お金のない若手芸人にとってはこれ便利なんですよ。何がお金ねえだよお前。聞いてるぞ、もうすぐお前の初舞台だろ。はい。調子の方はどうなんだ。順調です。おお、そうか、はい、でもな、お前そのツッコミが下手だからな。何言ってるんすか。僕だってね、ツッコミね、もう上達しましたよ。本当か。本当だよ。いやいやいや、今やらなくてもいいよ。ボケてねえんだから。もうじきボケるだろ。やかましいよ。もうじき永遠の眠りか。もういいよ。俺人のバカバカ叩けたもんやろお前は。
何しに来てんだお前。実は今日は大事な告知があってきました。告知？言いにくいんですけど、年内中に。そんな初めてやるんで見に来てください。ライブ告知かよ。すっと言え、そんなことお前。びっくりしただろうが。たぶんでも師匠、死なないでくださいね。死なねえよ。死なないでくださいね。大げさなんだよおめえは。もし師匠が死んだら、もし師匠が死んだら、一体誰が師匠の奥さんと娘さんと僕の面倒見るんすか。お前は頑張れよ。冗談っすよ。冗談じゃねえよ。たくでもな、おめえがやってることもまんざら間違いじゃねえな。どういうことですか。自分の体のことはな、自分が一番よく分かってんだよ。え、嫌ですよ師匠。何言ってるんですか。俺ももう長くねえ。え、持ってせいぜいあと1ヶ月だな。バナナか。何がだよ。持って1ヶ月バナナですよ。バナナ以外にもあんだろうがよ。1ヶ月はバナナですよ。なんでバナナに限定だ。こら真面目に聞け。とにかく俺はもう長くねえんだ。嫌ですよ師匠。それでな、お前に頼みがあんだ。何ですか。俺の娘もらってくんねえか。2ヶ月待ってください。死んでるよ。1ヶ月しか持たねえってんだろうが。バナナか。バナナじゃねえ。やめろ。ただこら、お前全然分かってないな。何がすか。お前な、芸人として一番大切なものが分かってないんだよ。分かってますよ。一番大切なことは命です。皮肉か。1ヶ月で死なないということです。皮肉か。ハンバーグです。ひき肉か。何が分かるか。これはお前めちゃめちゃだな。お前もういいよ。お前の話してること全部話したもん。もういい。そうですか。じゃあお友達の方。いいともか。もう帰れ。はい、こちら救急病院。はいはい、わかりました。おい、急患だ。急患の容体は。交通事故にあった模様で腹部から大量の出血だ。そうか。よし、じゃあお前は被害者の身元を確認しろ。俺は犯人を探す。でかった。そんなことしなくていいだろうがよ。オペの準備だ。分かった、オペの準備しよう。よしよし、急患か。タッカ、危ない。でかった。なんだそれよ。トシじゃねえよおめえは。いいから着替えろよちゃんとよ。お前なんでそんなでっかいサングラス持ってんだお前は。なんかすんな、まったく。よしな。お手つきか。なんだこのパスマークはよ。余計なことすんなお前は。あ、休館したぞ。田中太郎さん26歳。よし、意識があるか呼びかけてくれ。喋れよお前。いや、いいんだよ、こんなルール守んなくていい。取れやお前、こんなもん勝手にしやがって。呼びかけれ。元気ですか。猪木か。元気じゃないから来てます、ここに。呼びかけろ。田中さん、田中さん、田中さん。なんだよこんな夜分遅くにうるせえな。底辺なんだよ、底辺底辺って。落語か。何一人二役やってんだおめえはよ。呼びかけてくれ。田中さん、田中さん、聞こえますか。聞こえたら手を握ってください。田中さん。ダメだ、意識がない。よし、オペの準備だ。分かった。じゃあまず服を脱がさなきゃな。分かった。これで切ってくれ。分かった。よし、よし、慎重にな。おう、ゆっくり。よし、切れた、うん、こんなんでどうだ。切り絵しか、うまっ。うまいなお前。ほいで真面目に切ったからね。いや真面目に、こんなの真面目に切なくていいんだよお前。普通に切ろよ。オペすんだからお前はよ。ったく、ったく。よし、よし、服は脱がせたぞ。よし、それじゃあ始めようか。じゃあメス。よし、よし、腹を開いたぞ。よし、じゃあ胃があるだろ。よし、じゃあ取り出そう。よし、よし、ゆっくりだぞ、ゆっくり。細かいな。気づけないように。よし、ゆっくり。もう少しだ。そう、よし、ゆっくりだ。もう少しだ。よいしょ。マジシャンと。なんでこんなもん、なんで鳩がお腹の中から出てくるんです。マジシャンと。なめてんのか。は、人の命かかってんだぞ。何さっきからふざけてんだよ。頼むよ。はい、わかりました。真剣にやれよ。はい、メス。わお、マジシャン立て。なんでこんなもん持ってんの。俺がこのことさっきから言ってますよ。なんでここがポッて出てくるんですか。仕込んでなきゃ出てこないぞこんなもんは。おい、今そんな時間ねえぞ。いや、お前のせいだよ。お前がやらしてんじゃねえか。メス、ちょ、やれよ。汗、汗、ちょ、やれよ。汗、汗、汗、デブか。何汗ばっかかいてんの。何やってんのか。大して、あ、心拍数が大幅に低下。何、
出血がひどいな。よし、輸血の準備だ。何型だ？ B 型だ。B 型？相性合わないんだよね。OL か。結婚するなら O がいいな。OL かって。あ、ランチの時間だ。OL かって、お前ランチの時間なんかでいいから早く輸血の用意しろ。分かったな、お前。お前何してんだ、お前しっかりしろ。セクハラですよ、部長。OL かって、お前。誰が部長だ、部長。早く輸血の、時間がないんだよ、お前。よし、じゃあな。輸血の準備できました。よし、じゃあこっちを手伝ってくれ。よし。これが2人で初めての共同作業で結婚式か。あ、ネクタイ曲がってる。新妻か。ご飯にする？お風呂にする？新妻かって。待って、待って、待って、いた。指切っちゃったじゃねえか、お前。もう新妻かって。すうな、お前。もういい、一人でやれよ、ったくよ。汗、汗デブか。なんでデブじゃねえか、汗かいた。なんでデブだろうか、汗かいた。汗かいた。あ、心拍数が。え、心拍数18、血圧43、20、3サイズ100、100、100、デブか。何がだ、意味が分かんない。やっぱ全部じゃないか。お前が勝手に言ってる。ああ、やばい、心拍数が。参ったな。よし、電気ショックのようだ。分かった。田中さん、頑張ってくださいよ。もうちょっとですからね。頑張ってくださいよ。頑張って。行きましょう。気になるお腹に当てるだけで、あっという間にボディが縮まる。今すぐお電話。正反か。ウエストが10センチも細くなっちゃった。正反かって。僕の大好物なんですよ。チャーハンか。いや、知らねえよ。チャーハンじゃねえか。知らねえよ、おめえの顔を見つけたチャーハンかどうかなんか。おい、心臓が停止しちゃったじゃねえか。見てみろよ、綺麗な顔してるだろ。死んでるんだぜ、ミナミ。タッチか。タッチ何がだよ、てめえ。さあ、てめえ、100のスランダム何やってんだ、てめえ。ほらほらほら、心臓止まってるか。よし、心臓マッサージだ。行きましょう、よいしょ、よいしょ。痛いとこ、行きましょう、よいしょ、よいしょ。痛いとこありますか。あ、心臓マッサージじゃねえかよ、だよ。あ、ここ痛いってことは心臓悪いってことだ。いや、悪いとこじゃ止まってんだよ、こっちはよ。もういいよ、俺がやるよ。よいしょ、よいしょ、頑張って。もっと、ほら。やめろ、いじめるなよ。いや、いじめてねえよ。助けてんだよ、俺は。助けたいんだよ。だったら邪魔ばっかすんじゃねえよ。こんなこと言い合ってる場合かよ。じゃあどうすりゃいいんだよ。救急車を呼ぶんだ。いい加減にしろ。今日から研修お世話になります新人アナウンサーの鈴木です。よろしくお願いします、うん、私は新人担当の三浦です。よろしくね。よろしくお願いします、君には期待してますから、はい、ありがとうございます、ね、はい、で、君はどうしてアナウンサーになろうと思ったの？はい、うん、プロ野球選手と結婚するためです。女子アナか。なんで君が野球選手と結婚するんだよ。すいません、嘘です。嘘ですじゃないでしょうが、はい、じゃあこのアナウンサーとしての目標は何なの？はい、いずれはフリーになってお昼の番組の司会をやることです。福沢か。おしゃれなメガネをかけて。福沢かって。ジャストミー。福沢かって。ファイヤー。福沢かって言ってな。何がファイヤーだよ君。すいません、いきなりフリーになること考えてんじゃねえよ。はい、すいません。頼むよ、期待してんだから。はい、じゃあね、早速今日は研修行くから。はい、頼むよ。はい、じゃあ席ついて。わかりました。よし、それじゃあね、はい、まず最初は、はい、あの滑舌ね、はい、じゃあ僕がこの早口言葉を言うから、はい、僕の後についてきて、はい、うん、赤パジャマ青パジャマ黄パジャマ。赤パジャマ青パジャマ黄ばんじゃった。汚ねえなおい。なんだ黄ばんじゃったって。黄パジャマだよ。黄パジャマ、はい、黄パジャマ、はい、分かりました。カエルぴょこぴょこみぴょこぴょこ。カエルことこと煮込んだよ。気持ち悪いよお前。なんで煮込むんだそんなもん。すいません、何言ってんだ。バスガス爆発。バスガス欠。短いなおい。何ちょっと短くしちゃってんだお前。ガス欠。坊主が屏風に上手に絵を描いた。坊主が上手に突っ込んだ。俺か。俺じゃねえかそれ。なんだお前。すみません、全然早口言葉できねえじゃないかよ。すみません、なんだよ。もういいよ、じゃあ早口言葉、はい、ね、じゃあね、次あの原稿読み、はい、これは実際にこう読んでもらうから。はい、わかりました、うん、じゃあちょっとやってみて、うん、次はスポーツニュースです、うん、まずはプロ野球です、うん、今日行われたヤクルト対阪神巨人はどっちだよそれよ。お前オール巨人が勝ちました。漫才師かそれ。巨人の先発は身長170センチくらい、黒い帽子に黒のジャンパーを。犯人かおい。男はワンアウトも取らずに逃げたそうです。うまいこと言ってんじゃねえよお前。続いて大相撲です。朝青龍対千代大海の取り組みは、うん、寄り切ってデブが勝ちました。どっちだよそれ。大体似たような体じゃねえかそれ。続いてブタミントンです。いや、おもちゃだからそれは。小4の大輔が優勝した。誰だ大輔って。それ続いて明日の天気です。ああ、明日の関東地方は晴れ時々雨、うん、最高気温はドゥルルルルルデン2度。スラッと言えよ。明日の最低気温はドゥルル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 ルデン2度。一緒じゃねえかお前。最低最高一緒の気温ってなんだそれ。はい、君めちゃめちゃだな。原稿全然読めてないよ。すいません。もういいや。じゃあ、あの中継先とのやり取りってのやろうか。はい、君が中継先に呼びかけてこうやり取りするみたいな、はい、あ、僕が呼びかければいいんですね。そうそう、じゃあ実際に相手がいると思ってこう呼びかけてみて。わかりました、うん、奥さん今一人見のか。旦那がボール
くするって。ミノカって言ってんだよ、息子さん助けてごめん。ミノカってうるせえな。すいません。なんでミノモンタやってんだ急に。ミノさんを見て育ったんですよ。知らないよそんなの。すいません。ちょお前ちょっとあのスタジオ早えな、まだ。そうですか。全然できてねえから、はい、じゃあさ俺がスタジオにいて中継先に呼びかけるから、はい、その中継先のレポーターそれやってくれる。あ、わかりました。うん、はい、じゃあちょっとレポーターです、はい、そこ立って、はい、じゃああの国会議事堂の前にいるっていう設定ね。国会議事堂ですね、わかりました、うん、はい。それじゃあ中継先繋いでみましょう。現場の鈴木さん。はい、こちら現場の鈴木です。現在そちらどういった状況でしょうか。こちらの状況は海外か。なんだそのタイムラグは。すぐ喋れよお前、行こうどうか。あれ声がかすれているよ。知らねえよお前の喉の調子だろうが。ただの急にかすれた。お前なんだお前。すいません。お前何もできてねえな。だから一個何できんだお前よ。あの僕野球が好きだったので、ヒーローインタビューってできますよ。ヒーローインタビュー。はい、ヒーローインタビューです。まあ、あんなん結構難しいぞ。大丈夫です。できんのか。できます。じゃあ俺がこう選手やってやっから、はい、インタビューしてみろ。わかりました。放送席放送席、今日のヒーロー斉藤投手に来てもらってます。いやー惜しかったですね。負けてんのか俺。なんでヒーローインタビューで負けた選手がのこのこ来んだよ。勝ってんだ俺は。そうですか、分かりました、すいません。優先席優先席。シルバーシートか。呼んでも何も返ってこねえよ。放送席だろかよ。放送席放送席、今日のヒーロー斉藤投手に来てもらってます。いやー斉藤投手見事なピッチングでしたね。ありがとうございます。今日の晩ご飯は米助かお前。隣の晩ご飯じゃねえそれは。髪切った。タモさんかって。じゃあカメラに向かって大成功。ドッキリかお前。むしろ座れよお前。座れこれら。すいません、はい、お前アナウンサー舐めてんだろお前。さっからよ全然一個もできてねえじゃないかお前。アナウンサーってのはな、真実をいかに的確にそして迅速に伝えるか、それがアナウンサーってもんだ。お前全然分かってねえんだそういうこと。はい、それでは今夜この辺でさよなら。いや終われねえよお前。何勝手に終わろうとしてんだこの野郎。今夜は冷え込みそうですね、さよなら。終われねえ。何締めの米酢だけ言えてんだお前生意気に。はい、この後はウルグスです。やかましいわお前。やんねえよウルグスなんて。お前絶対できねえよお前。アナウンサーなんかクビだ。はい、この後は就職活動です。お待たせいたしました、タカ&トシのお二人です。最近この辺りじゃ空き巣が増えてるらしいからな、怪しいのを見つけたらどんどん捕まえるぞ。わかりやすい、わかりやすい。嘘、実際にいたんだこのタイプ。嘘だ。でキョロキョロしてるけど全然俺に気づいてねえし。何これ。おいちょっと君止まりなさい。もっと強くお願いします。は？もっと強く言ってください。おい止まれ。もっと止まらんと撃つぞ。もっと止まれ。もっと撃つぞ。あー撃ってください。ド M かよ。なんだ気持ち悪いな。なんなんだよ。止まれっすらすぐ止まりなさいよ。じゃあこれ。いやじゃあじゃないよ。何やってんだよ。止まれっつってんだろうが。何をやってんだ。最近はねここら辺で空き巣が増えてるんだよ。